エミリン、ビッグニュースだぞ。どうしたの、トシ君。俺のアホ嫁が肺炎で入院しやがった。え？さっき LINE が来てよ。1週間くらいは退院できないらしい。じゃあ毎日私と会えるじゃん。そうなんだよ。そろそろ仕事終わるからエミリンの家に直行するわ。オッケー。これでしばらく羽伸ばせるよ。なんか久々に長期休暇もらった気分だわ。でもお見舞いとか行かなくていいわけ？平気平気。仕事が忙しいとか適当に言い訳するから。つーかあいつの顔なんか見たくねえし。そんなこと言うなら離婚しちゃえばいいのに。まあな。でも生活費は半分出してくれるし、家事もやってくれるから家政婦としてちょうどいいんだよ。ひどい。でもウケる。女としては終わってるんだけどな。もう30のババアだし。トシ君だって30でしょ。男は40からって言うじゃん。女は30過ぎたらババアなの。じゃあ私もあと7年したらババアになっちゃうわけ？エミリンは別だよ。きっと40過ぎても可愛いに決まってる。ありがとう。お、アホ嫁から LINE だ。病院まで着替えを持ってきてほしい。だってよ、めんどくさ。断っちゃえ。そしたらぐちぐち言われるだろう。仕方ねえから持ってくか。え、じゃあ今日はうちに来ない感じ？行くに決まってんじゃん。嫁の顔に着替えぶん投げたらエミリンの家に直行する。了解。つうか嫁とのラインマジウケるんだけど。どうしたの？着替えはすぐ持っていく。他に何か必要なものはあるかって聞いたら、大丈夫、気を使ってくれてありがとね、あなた、だってよ。なんか俺めっちゃいい旦那してるじゃん。実際は浮気野郎なのにね。それエミリンが言っちゃう。確かに。じゃあ待ってるね。はーい。3日後。あなた、大事な話があるんだけど。どうした、かな子。まさか予定より早く退院できそうなのか？ううん、その逆。え？私の体、思ったより良くないらしいの。マジ？さっきも強烈な発作が来て命の危険を感じた。今は人工呼吸器をつけてるけど、これがないと私死んじゃうみたい。そんなにやばいのか？うん。病弱な妻で本当にごめんなさい。いや、え？人工呼吸器がないとお前は死んじゃうの？そうらしいわ。この状態がずっと続くってわけじゃないと思うけど。マジか。一体どうしてこんなことになっちゃったんだろう。あのさ、かな子。何？お前の生命保険の証券ってどこにあったっけ？は？ああ、いや、そういえば場所を把握してなかったと思って。どうしていきなりそんなこと聞くのよ。まさか私がもうすぐ死ぬとでも思ってるの？ああ、違う違う。でも実際お前が死んだら葬儀やらなんやらで金がかかるだろ。だから一応聞いておこうと思って。信じられない。こんなタイミングでそんなこと聞かないでよ。あ、悪かった。あ、で、どこ？寝室の引き出しの中よ。何なの本当に。あ、ごめんごめん。まさか私が死ねばいいとか思ってる？そんなわけないだろ。おかしなこと言うな。それなら今日は一晩中そばにいて。え？最近怖くて眠れないのよ。手をずっと握っててほしい。かな子。嫌なら別にいいけど。そんなわけないだろ。わかった、今日は一晩中お前のそばにいてやる。ありがとう。その夜。聞いてくれ、エミリン。どうしたの？さっき病院に行って嫁の人工呼吸器の電源抜いてきた。え？あいつの生命保険で世界一豪華な結婚式をあげよう。言ってる意味が全然わからないんだけど。俺はエミリンにプロポーズしてるんだよ。そうじゃない、人工呼吸器って何？ああ、それか。なんかあいつ思ったより体が悪かったらしくてさ、人工呼吸器がないと生きられない状態だったんだよ。
それで？今日はずっとそばにいてほしいなんて言うからチャンスだと思って病室に行ってきた。そんで電源ぶち抜いてきたんだよ。嘘でしょ？マジマジ。なんか切った瞬間めっちゃ苦しそうにしてたし、今頃あの世に行ってるはずだ。普通に人殺しじゃん。でも俺がやった証拠なんかどこにもねえし。まあ病室にいたから疑われるくらいはするかもだけど。正直ドン引きだわ。え？いくらなんでも自分の奥さんを殺すなんてありえない。何言ってんだよ。この間だって二人で散々話したじゃん。このままかなこが死ねば全部うまくいくのにって。確かに話したけど、まさか本当にやるとは思わないでしょ。あ？なんだよそれ。俺はエミリンと一緒になりたくてここまでやったのに。そもそもトシ君と結婚する気なんてないから。え？そりゃそうでしょ。奥さんが入院してるのに浮気するような男と誰が一緒になりたいと思うのよ。いやいやいや、俺たち散々愛し合ってきただろ。それは体の相性が抜群に良かったから。私たちは出会って2ヶ月ちょいだし、きっかけだってただのナンパでしょ。結婚なんてありえない。おいふざけんな。ここまで来て裏切るのかよ。トシ君と何かを約束した覚えなんてないわ。くっそ。だったらもういい。俺はがっぽり入る生命保険で新しい女でも見つけるわ。どうぞ勝手にして。言っておくが、俺がやったことを誰かに話したりなんかするなよ。その時は分かってるな。言わないわよ。これ以上犯罪者とは関わりたくないし。マジで好きかって言ってくれるな。俺はエミリンのことを本気で愛してたのによ。もううるさい。終わりにするね。ちくしょう。翌日。なあエミリン、昨日は俺が言い過ぎだよ。本当に反省してる。だからもう一度落ち着いて話さないか。今頃かなこも病院でくたばってるはずだし、生命保険の金でパーッと旅行にでも行こう。とりあえず連絡待ってるから。エミリー、よかった返事くれて。あーいや、ちょうど私も連絡しようと思ってて。マジで嬉しいよ。違う、そうじゃなくてさ、私今あなたの奥さんと一緒にいるの。は？いやいや、意味がわからないから。今朝早く呼び出されたのよ。私の連絡先を調べたらしくて。何言ってんだ。あいつは病院でくたばってるはずだろ。元気で悪かったわね。え？私よ、かなこ。エミリン、もういいって。めんどくさいわね。じゃあ証拠にエミリンとのツーショット写真でも送ってあげる。え？マジじゃん。やっと信じた？いや、どういうこと？とりあえず私は元気よ。人工呼吸器の電源は確かに切ったはず。なのになんで？いや、そもそもどうしてエミリンと一緒？落ち着きなさいよクソ男。順を追って説明してあげるから。ああ。まず私はあんたの浮気をずっと前から疑ってた。え？妙に帰りが遅かったり、スーツに長い髪の毛をつけてることが何度もあったからね。更新所に依頼したのよ。はあ？お金はかかるけど、それが一番手っ取り早かったから。でも調査してもらってる最中に私は肺炎で入院することになっちゃったの。え、それで？入院して3日目くらいに調査結果が届いた。そこには浮気の証拠写真やあんたらが店で話してる音声データなんかがあったわ。一体何を聞いたんだ？このままかなこが死ねば多額の生命保険が入る。いっそのこと死んでくれねえかな。他にもゲスな会話が盛りだくさん。マジかよ。だから私はあなたを試してみることにしたの。もし私を殺せるチャンスを与えたら、あなたはどんな行動をするのか。ってことは、え？あの人工呼吸器は偽物だったってこと？あれはただの酸素濃縮器。自宅なんかでも使われる呼吸を楽にするためのものよ。私はごく軽度の肺炎だから
そうなのかよ。だから電源を切られても命に別状はなかった。あなたが機械を見分けるだけの知識を持ってたら計画はパーだったけど、その可能性はなさそうだったしね。当たり前だろ、俺は医者じゃないんだ。でも本当に驚いたわ。私が寝たふりをしたらすぐに電源を切ってくるんだもん。急いで苦しむ演技をしたわよ。じゃあなんだ、俺はずっとお前の手のひらで踊らされてたっていうのか。そうね、ここまで派手に踊ってくれるとは思わなかったけど。なんか俺バカみたいじゃん。実際救いようのないバカでしょ。うるさい。それで今エミリンと一緒にいるのは何なんだ。更新所からの調査結果で彼女の連絡先は分かってた。だから慰謝料の件や他にもいろいろと話を聞くために呼び出したのよ。その後であんたのことも呼び出すつもりだった。そうだったのか。いろいろと聞かせてもらったわ。私を殺した気になって彼女にプロポーズしたんだって。それは人一人殺しておいて幸せになろうとか、どんだけゴミクズなの。俺は本気でエミリーに惚れてたんだ。だったら私と別れた後でプロポーズでも何でもするべきでしょ。だからそれは私のことは都合のいい家政婦だと思ってたんだっけ。エミリーに全て聞いたわ。おいエミリー、その上殺せるチャンスが来たから生命保険を狙うとか恐ろしい外道だよね。むしろ私があんたをこの世から消し去りたいくらい。あのさかなこ。何、この後は一体どうしようと思ってる。まさか離婚。当たり前でしょ、人殺しのクソ浮気野郎と誰が一緒にいるか。お前は生きてるだろ。別に俺は人殺しじゃない。でも明確な殺意を持って機械の電源を切ったんだよね。それはその時点で私の中では人殺しなの。法律的には殺人未遂になるのかな。え、俺を警察に売るつもり。だから当たり前、塀の向こうで臭い飯たらふく食ってきなさい。いやだ、頼むから許してくれよ。それからエミリンは二度とあんたと関わりたくないってさ。え、あんたが私を殺したと聞いてドン引きしてたみたいね。不貞行為の責任は取らせるけど、あんたよりは倫理観があるのかな。そしたら俺にはもう何も残らないじゃないか。そうね。あ、でも前科は一生残るわよ。そんなのいらない。刑務所に入る前に離婚の手続きはよろしく。あと慰謝料の支払いも。もう人生終わった。じゃさよならクズ。待ってくれ、その刑務所ってのは一体何年くらい入るものなんだ。3ヶ月くらいじゃない。ああそんなもんなの。うっさーん、殺人未遂は最低でも5年以上の懲役よ。本当にバカね。それくらいググれカス。お前、じゃあ本当にさようなら。あんたと結婚したことは私の人生最大の黒歴史だわ。かなこ。後日談。離婚が成立し、私は俊幸とエミリンに200万円ずつ慰謝料を請求。エミリンには貯金と親からの借金で、俊幸には貯金と消費者金融からの借金で一括払いさせました。殺人未遂で有罪となった俊幸には5年の実刑判決が下され、豚箱の中にぶち込まれることに。親族からも縁を切られてしまったため、たとえ出所しても彼の人生は過酷なものとなるでしょう。また彼が収監されてすぐ、私の元に一通の手紙が届きました。差出人は俊幸でしたが、なんか封筒が汚かったので読むことなく破り捨てましたけど。私は体調も回復し毎日元気に過ごしています。もう入院はゴリゴリなので、健康には気をつけて生きていきたいと思います。マーキー、頼みがあんだけど。何？お金ならないわよ。せめて前に貸した分返してから言ってよね。かなり溜まってるわよ。
はあ、金返せ。そんな耳っちいからあんたいつまでも結婚できないのよ。てか口答えするなんて生意気。痛い目に遭いたいわけ？姉さんって昔から変わらないのね。何が？姉さん昔から私が言うことを聞かなかったらすぐ暴力振るうのよね。私の人形をハサミで切り刻んだり、犬の頃いじめたり、ドブ川に突き落とされたこともあったわ。当たり前でしょ。あんたは私の下僕なの。下僕。私の妹に生まれた時からそう決まってんの。それでさ、クソニートで暇なんでしょ。赤ちゃん預かってほしいのよね。なんなのよ、私暇でもニートでもないけど。それに赤ちゃんって？旅行に行くの。赤ん坊なんていたら楽しめないじゃん。は？何？赤ちゃんって子供産んだの？そんなの聞いてないんだけど。言ってない。あんたに言う必要もないし。てかそんなのどうでもいいから、赤ん坊見ててよね。無理だよ、赤ん坊の世話なんてしたことないもの。おしめだってミルクだって。もううっざい、グダグダ言うな。あんたは黙って赤ん坊を見たらいいんだよ。そんな無茶なことを言わないでよ。私の言うことが聞けないの？それから大輔が単身赴任からちょこっと戻ってくるんだけど、連絡が来ても余計なことは言わないでよね。え、じゃあお兄さんだって子供に会いたいだろうし、私に預けなくてもいいんじゃない？ダメよ、あの人子供嫌いだから。そんなことより今からカレピと旅行なの。え、カレピってもしかして浮気してるの？悪い？美人な私ばっかりモテちゃってごめんね。あんたなんて彼氏がいたことなんてないのにね。別に彼氏がいた時だってあるし。あ、いや、そんなことより浮気の片棒を担ぐなんて嫌よ、お断りよ。いいじゃない、お土産買ってきてあげるからね。お願い、もう時間がないの。無理だって、そもそも予定あるし絶対預かれないからね。ふーん、そんなこと言っていいんだ。あんたのせいで赤ちゃん死ぬかもよ。どういうことよ。あんたの家の物置にうちの赤ちゃん閉じ込めといた。嘘でしょ、何言ってんの。逃げられないように鍵かけてるから助けといて。は？うちには物置なんてないよ。嘘つけ、マキのアパートの1階にあるじゃんか。早く助けてあげて、私のベイビーちゃん。何かあったらあんたのせいだからね、よろしく。ちょっと待って、今何月だと思ってるのよ。私はマキ、25歳の OL です。昔から姉の夏美に振り回されてきました。姉はわがままな人間で人の都合も聞かず、用がある時だけ連絡してきて言いたい放題です。両親や私からの助言などは一切聞きません。腹が立つこともありますが、家族ですから、どうしても突き放せずにいました。そんな姉の出産も知らされておらず、一方的に赤ん坊を預けると言われて驚くばかりです。うちの物置に赤ん坊を置いたというけれど、私は一人暮らしで、うちのアパートには物置なんてないのです。確かにアパートの1階には鍵のかけられるドアのついた空間がありますが、そこはゴミ捨て場。まさかそこに赤ちゃんを？あ、いや、そんなはずない、さすがの姉さんでも。まだ朝晩には風が冷たい3月、我が子を危険な目に遭わせるなんてしないはず。2日後。姉さん何考えてんの、いい加減に返事しなさいよ。はあ、うるさいわね。何よ、もう今忙しいんだけど。姉さん、赤ちゃんゴミ捨て場にいたんだけど。ゴミ捨て場？ああ、物置じゃなかったの？もしかしてと思ってあれからすぐにゴミ捨て場を見に行ったら、早朝にゴミを捨てに来た他の住人さんが見つけてて、すでに大騒ぎになってたんだよ。私、警察に通報されそうになったんだから。え、マジ？妊娠した様子がなかったのに、いつの間にか産んで、その赤ん坊をゴミに出す女だって私が疑われたんだよ。あんたが産んだって思われたの？何それ、超ウケるんだけど。
アパート中の住人を巻き込んで大騒ぎの中だよ。とっさにうちの子です、すみませんって言って説明したんだけど、騒ぎになる前にあんたがさっさと見に行けばよかっただけの話でしょ。相変わらずのろまね。何言ってるのよ。そんな非常識な人間には出て行ってもらうって大家さんに言われたんだよ。みんなに白い目で見られるし、姉さんのせいで笑わせないでよ。それに人に預けるつもりなのに赤ん坊の荷物が何もなかったし。そんなのあんたが買いなさいよ。しかも姉さん、赤ちゃんにろくにミルクもあげてなかったでしょ。おむつかぶれだってひどかった。粉ミルクって高いのよ。結婚も出産も縁なさそうなあんたは知らないだろうけど。そんなことのために赤ちゃんにミルクをあげてないって、だいたいニュースを見てないの？季節外れの大寒波が来てるんだよ。天気予報だって雪になってたのに。そのせいで赤ちゃんはね。何何？もしかしてくたばった？ならちょうどいいや。あんたどうにかしておいてよ。ちょうどいいって何？本気で言ってるの？自分が産んだ子でしょ。もうそういうのいいから。ほんとあんたうざい。私の赤ん坊なんだからいいでしょ別に。そういえばお兄さんからも姉さんの居場所知らないかって LINE 来てるけど、一体今どこで何をしてるのよ。浮気相手と旅行中って言っていいの？ちょっと大輔には絶対言うんじゃないわよ。うまいことごまかしとけって言ったでしょ。もしバラしたらひどい目に遭わすから。ひどい目って何？またドブ側に落とすつもり？そんなことしないわよ。そうだな、ボコボコにして海に沈めるくらいで勘弁してやるよ。本気で言ってるの？マジマジ。うちのカレピやばいやつと知り合いなの。矢がつく人とかね。なんなのよそれ、脅迫じゃない。今は赤ん坊の本当のパパであるカレピと愛を深めるための旅行中だから邪魔しないでよ。呆れた。お兄さんの子供じゃないのね。だから余計なことを言うなとかごまかしとけって言ってたんだ。大輔の子供なんて冗談じゃないわ。もしかしてお兄さん、姉さんが妊娠したことも赤ちゃんを産んだことも知らないとか？そりゃそうよ。2年も単身赴任してるんだよ。大輔の子供なんてできるわけないじゃん。旦那さん以外の男の子供を産んでどうするつもりなの？大好きなカレピの子供だし、カレピイケメンだし、私に似てもカレピに似てもきっと可愛い子ができると思ったんだよね。じゃあお兄さんと離婚するの？それそれ。この際大輔と離婚してカレピと結婚って思って産んだけどさ、カレピ収入ないんだよね。フリーターだから。それにさ、いざ産んだら赤ん坊って泣くし、うるさいし、うんざり。大輔は高級取りだし、やっぱ離婚はなしかな。ね、どう思う？最低。最低って何よ。あんたみたいなブサイクな女、どうせ一生結婚も出産もできないだろうし。赤ん坊の世話を体験させてやろうと思ったのに、逆に感謝してほしいくらいだわ。何なのよその思考は。本当に最悪なクズね。私はそんなこと頼んでない。とにかく死んじゃったんだからしょうがないじゃん。ガキは適当にやっといて。ちょ、姉さん、まだ話は終わってないわよ。うっとうしい。とにかく私はカレピと楽しい旅行中、次のベイビーちゃんできちゃうかも。彼激しいんだ。やめて、もうかわいそうな子供を作らないで。姉さん、返事しなさいよ。1ヶ月後。この裏切り者、大輔にバラしたわね。当たり前でしょ、浮気の片棒なんて担がないって言ったはずよ。余計なことまですんなって言ってんのよ。だいたいね、他の男の子供を産んでバレないと思ってる方がおかしいわよ。あんたのせいで離婚になっちゃったじゃない。自業自得よ。父さんや母さんにも作ったわね。めっちゃ怒られたんだから。感動って言われたわ。当然でしょ。
何が当然よ。あんたお父さんたちをなだめてよ。ちょうど子供もいなくなったんだし、人生やり直すわ。姉さん、赤ちゃん無事だよ。え？しばらく入院はしたけど、今は実家でお母さんが見てくれてる。だってあんた、赤ちゃん死んだって。そんなこと言ってないし、姉さんが勝手にそう思い込んだだけでしょ。なんでそんな風に思わせたのよ。人のせいにしないで、実際命に関わるくらい大変だったのよ。だからなんなのよ。赤ちゃんより浮気相手との旅行が大事だったんだよね。そもそも旦那以外の男の子供を産むなんて人間としてありえない。離婚するつもりもないならこの先どうするつもりだったの。それは何も考えてなかったってことでしょ。バカだとは思ってたけど、本当にバカだったのね。なんですって。あんた私にそんな口聞いていいと思ってるの。姉さん、私に赤ん坊をどうにかしろって言ったよね。だからどうにかするわ。どういう意味？赤ん坊は私が育てるつもりよ。もちろん養育費はちゃんと払ってもらうわよ。ちょっと、そんなことできるわけないでしょ。そもそもあんたには親権だって取れないんだし。両親と協力して養子にでもすれば、姉さんみたいな犯罪者のところに置いておけないもの。勝手なことすんな。本気だから。ちょっと、そんなマジにならなくてもさ。もう無理なの。今まで散々姉さんに振り回されてきて、それでも姉妹だからって話も聞いたし、協力もしたよ。でも本当もう限界だから、あなたの妹であることが。マキー、そんなこと言わないで。赤ん坊をゴミ捨て場に置けるくらいなんだから愛情なんてないんでしょ。安否を気遣うふりすらしなかったもんね。私がちゃんと育てる。お父さんもお母さんも賛成してくれた。二人とも絶対に姉さんを許さないし、この先どんなに困っても二度と家の敷居はまたがせないそうよ。そんな、慰謝料払わなきゃならないのよ。助けてよ。大輔がカレピにも慰謝料請求したせいでカレピ逃げちゃったし。ほんと昔から付き合うのはクソみたいな男ばっかりだよね。お兄さんみたいな真面目な人と結婚できたのが奇跡なのに、自分で壊しちゃってバカみたい。うるさい。ねえ、私が大輔に請求されてるお金をお父さんに払ってくれるように言ってくんない。この後に及んでもまだお金の心配しかしないの。だって大輔に5000万も請求されてるんだよ。知ってるわ。家の貯金を使い込んでカレピとやらに貢いでたんでしょ。そりゃ請求されるでしょうね。大輔さん高給取りだからかなり貯金もあったんでしょ。調べたらすっからかんだったって。姉さんのことほんと呆れるし、心の底から軽蔑するわ。助けてよ、お願い、一生のお願い。だから無理だって言ってるでしょ。お父さんもお母さんも今後一切連絡もいらないし、葬式にだって来るなって言うくらい怒ってるよ。今回払ってくれたらもう絶対迷惑かけないから。人の話ちゃんと理解してる？お父さん、大輔さんに土下座して謝ったんだよ。お父さんにそんなことさせて何とも思わないの？姉さんがもう人間に見えないんだけど。そこまで言う？払えないんだからしょうがないじゃん。私も父さんたちと同じ意見だから、姉さんとは二度と会わない。もう姉さんの身を案じて説教してくれる人間はこの世に一人もいないの。嬉しいでしょ。私たちのことをうざがってたもんね。これからは好きなだけ男遊びすればいいよ。ねえマキー、そんな、助けてよ。お金ちょうだい。カレピのヤバい知り合いにでも頼んで仕事を紹介してもらえば。ちょっとマキー。後日談。男にも逃げられ、私たち家族にも縁を切られた姉は、慰謝料と使い込んだお金を払うため、そして新しい男を見つけるために夜の街で働いているそうです。しかし、あんなに自分は美人と豪語する姉も若い子に勝てず、人気は毎回最下位。ようやく指名してくれた自称社長は実はただのヒモニート野郎で、今はその男を養うために
朝から晩までパートを掛け持ちして寝る間も惜しんで働いているそうです。ただ子供に会いたいとは一度も連絡してきません。お腹を痛めて産んだ子なのに本当に最低な人です。ちなみに姉の子を引き取るため両親と奮闘しましたが、それがかなり大変で、ようやく養子として受け入れ体制が整いそうです。養育費は改めて姉に頼むつもりでしたが、なんと元旦那さんが養育費を一括で振り込んでくれました。話を聞くと、絶対に踏み倒す姉を見据えて姉の財産分与を養育費として振り込んでくれたそう。さすがですね。子供は姉に似た可愛い顔の女の子ですが、性格は私に似たのかのんびり屋です。ですからことさら可愛く感じ、両親と私で頑張って子育てしています。最近私にままあと言うようになりました。それが可愛くて、子育てに生きがいを感じています。こんな吹雪の中、私たちだけで娘を探すのは無理よ。スキー場のどこかにいるはずだ。気合を入れて探す。でも施設の人も素人が下手に動くと遭難の危険があるからダメだって、私も屋内で待機するように言われたのよ。職員に話したのか？当たり前でしょ。スキー場のスタッフにもお願いしてるし、警察にも連絡するわ。やめろ、他人に迷惑かけられないから家族で探そうって言っただろ。6歳の子がいつまで寒さに耐えられるかもわからないのに、そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。それでも警察だけは絶対に呼ぶな。なんでそこまで固くなに拒むの？だってリオンは俺が一人で面倒を見てる間にいなくなったんだぞ。それが何？俺が悪者になるじゃないか。保護責任者行きで捕まったらどうしてくれる？娘の命がかかってる時に何アホなこと言ってるの？お前がトイレになんか行くからこんなことになったんだぞ。そのせいで夫が逮捕されてもいいのか？リオンよりも自分の方が大事だっていうわけ？娘は大切だ。でも俺以上に価値はない。ふざけたこと言わないで。よく考えろ。もしリオンがダメでも俺さえいればまた子供が作れるじゃないか。あの子はこの世にたった一人よ。他の誰にも変えられない。でもあいつブスじゃん。は？俺とお前の悪いところを混ぜ込んだ不良品って感じでさ。そんなことない。愛嬌のある可愛い顔してるわ。親バカ補正がかかってるだけだ。足も短いし、生きてもきっと残念な成長しかしない。冗談じゃないわ。そんな理由で我が子を見捨てるなんて最低。まだ諦めたわけじゃない。今だってものすごい吹雪の中がむしゃらに探してるんだぞ。今の今までリオンのことをブスだの、俺の方が大事だの言ってた人の言葉が信用できるもんですか？いい加減にしろよ、更年期ヒステリックババア。なんですって？スタッフに止められたからって施設内でぬくぬくして待ってるだけのやつにとやかく言われたくねえんだよ。無茶なことして私たちまで遭難したら意味ないじゃない。私は最善の策を取ってるわ。警察に電話なんかしてたっていつ到着するかもわからないし、時間の無駄なだけだ。捜索隊がすぐに駆けつけてくれる。そんなの待ってる間にリオンの命は尽きて、お前は後悔することになる。あの時自分で探しに出てればって。やめてよ。私だって本当なら飛び出していきたい気持ちをぐっと抑えてるのに。お前が何もしなかったばっかりにリオンはママ助けてって泣きながら幼い生涯を終えるんだ。やめてってば。そう言うなら警察になんて連絡してないで、お前もすぐに探しに出ろ。わかったな。吹雪が悪化し電波が途切れ、それ以降夫とは連絡が取れなくなりました。28歳で同い年の夫と結婚し、翌年生まれた最愛の娘、出産を機に専業主婦となり大事に育ててきました。リオを失ったら私は生きていけません。娘のことばかり考えていた私は、そもそもなぜ夫は吹雪の中で LINE ができるのかなんてことも不審に思う暇もありませんでした。その事実はこの後夫のとんでもない行動とともに発覚するのです。数時間後。娘はもう助からない、探すのは諦めよう。冗談じゃないわ、これはきっと神の情けだったんだ。は？あいつはブスだったから、小学生になったら友達から嫌がらせされるのは目に見えてただろう。その結果自害する前に神様が楽にしてやったんだよ。ふざけたこと言わないで。俺は大真面目だよ。そう思って前に進むことにする。勝手にすれば。ってことで離婚しよう。はい。話に脈絡がなさすぎる。お前は警察に俺を売ろうとした。
そんな女と一生添い遂げるのは無理だ。リオンのためにできる限りのことをしようとしただけでしょ。夫を犠牲にしてまで助けるような存在じゃない。私にとっては自分の命を犠牲にしても助けたい娘よ。施設で待機するだけのやつがよく言う。またその話蒸し返すわけ？何度でも言ってやる。お前のせいでリオンは命を落とした。吹雪の中寒さに凍え、ママなんで助けてくれないのって絶望しながらな。自分のことを棚にあげてよくもそんなことが言えたわね。あ、何？いや、何でもない。とにかく一度きちんと顔を合わせて話し合うべきよ。施設に戻ってきて。無理だ。なんで？もう車で家に帰った。は？勝手に何してんの？そうだ、離婚しようと思ったらおのずと足が動いてた。京都に行こうみたいなノリで言わないで。とにかくそういうことだからスキー場には戻らない。ちょっと待って、今家にいるってことはリオンを探してるっていうのは嘘で、さっさと帰ったってこと？ああ、いや、それはよくよく考えたら吹雪の中で LINE するなんて無理だもんね。その時すでに車だったんでしょう？違う、ちゃんと探した上で無理だって判断して帰ったんだ。スキー場から家まで車で2時間以上かかるのよ。すぐ帰ってないと今家にいるのは無理よね。猛スピードで帰ったんだ。もう家の鍵を変えて入れないようにしてあるからな。え？鍵屋に頼んだらたった30分で交換してくれた。さすがプロ。なんで急にそこまでされないといけないの？お前への愛情が氷点下まで冷めて同じ空気も吸いたくないくらい嫌になったんだよ。私はリオンのものだってたくさんあるのに、むちゃくちゃだわ。それは今から全部庭に出しとく。え？こっちは大雨だから早く取りに来ないと服も化粧品も使えなくなるぞ。バスと電車乗り継いだら2時間以上かかるのに無理よ。知るか、夫をないがしろにした罰だ。両親の家や遺灰は？まさかそれも外に？あれは近くの川に捨てた。嘘でしょ。庭に出したけどなんかお前の親に見られてみたいで気持ち悪かったんだよ。信じられない。俺にとってはゴミ同然だし。もういい、ここまでされて夫婦でいる意味なんてないわ。じゃあ離婚決定。さっさと庭のガラクタ待って失せろ。言われなくてもそうする。漏れなく全部雨ざらしにしとくからな。ほんと最低。あ、寝室にあった鏡台は使うらしいからもらっとくわ。え？なんだよそれ、どういうこと？結婚後に買ったもんだし財産分よってことで。そうじゃなくて使うらしいって何？まるで誰かがそう言ってたみたいな言い方ね。ああ、それはあれだ、打ち間違い。なんて打つ気だったの？俺が使う。普段からヘアセットもせず鬼太郎の妖怪アンテナみたいな寝癖つけてるくせに。離婚を機にそういうのを正していこうと思ってさ。うさんくさい。人の決意をバカにするな。もしかして誰かと住む気なんじゃないの？あ、そうそう、実はおやつと同居しようかなって。お父さんも鏡台なんて使わないでしょ。お袋の遺品とか飾る的な。悪趣味すぎるわ。とにかくそういうことだから離婚届は郵送で送ってこい。じゃあな。あ、ちょっと。1週間後。一体いつになったら離婚届を送ってくれるんだ？そんなに急がなくても、豚箱に入ったら差し入れにプレゼントしてあげるわ。は？何の話だよ。リオンのこと心当たりあるでしょ。お前まさか警察に通報したのか？ごめんと。てかしないわけないけど。絶対にするなって言っただろ。俺を犯罪者にしようって魂胆か？そんなわけないでしょ。俺はちょっと目を離しただけなのに保護責任者遺棄で捕まるなんてごめんだ。人殺し。え？あんたの罪状は殺人未遂だよ、このゴミクズ野郎が。何わけわかんないこと言ってんだ。嘘つけ、よくわかってるでしょ。俺はリオンを見失っただけだ、命を奪ったわけじゃない。いいえ、あの子をスキー場のコース外れに連れて行って雪の中に埋めたのよ。そんなことするわけないだろ。証言があるから。吹雪の中誰が見たって言うんだよ。リオンが言ったの、パパに埋められたって。冗談きついわ。くたばった娘が枕元で喋ったとでも言うつもりか？さっき私言ったよね、あんたの罪は保護責任者遺棄じゃないって。それがなんだよ。殺人未遂よ、意味わかる？あれ、それってつまりリオンが生きてる？そういうこと。嘘だろ。あの日あんたと連絡が取れなくなってすぐスキー場のスタッフが雪に埋まってるリオンを見つけ出してくれた。まさか、そんなはずない。確実に見つからないように埋めたからありえないって。いや、
あの子には防犯ブザーを持たせてたんだけど、雪の中でそれを鳴らして助けを待っていたのよ。あいつはそんなもん持ってなかったはずだ。最近の防犯ブザーはキャラものも多いの。あの子が持ってたのは大好きなフクロウのやつ。あ、ポケットからぶら下げてたあれ、ストラップだと思ってたけど防犯ブザーだったのか。あんたが確認せず埋めたことが不幸中の幸いだったわ。俺じゃない。まだしらばっくれる気？きっと俺とはぐれた後にどっかのおっさんに捕まって目隠しとかされて埋められたの勘違いしてるだけだ。あのスキー場にはもし遭難した人がいたらすぐ見つけられるようリフトやコースの横の木にたくさんの監視カメラが設置してあるのよ。え？娘を探すときに施設の人に録画映像を見せてもらったら、あんたがリオンを抱えてコース外れに行く姿が映ってたよ。マジかよ。その時は半信半疑だったけど、リオンの言葉を聞いてその後すぐあんたからリオンを諦めようって LINE が来た瞬間、こいつが犯人だって確信した。なんであの時すぐにリオンが生きてるって言わなかったんだよ。黙ってたら何言い出すかなと思ってさ。まさかあそこまで胸くそ悪いことされるなんて予想外だったけど。クソ。だいたい本当にリオンがまだ見つかってなかったら悠長に離婚の話なんてしてないわ。この性悪女が。そういうあんたはゴミ以下。あ、カラスが漁った後に残ってる生ゴミの残骸以下かな。言い過ぎだろ。じゃあおっさんが道路に吐き捨てた単位以下のゴミくず。いい加減にしろ。お前なんかあれだ、すごいブス。語彙力貸すかよ。うるせえ。あんたが逮捕されたら社会からゴミ掃除されて快適になるわね。まだ捕まると決まったわけじゃないだろ。警察には1週間前に通報済みだし時間の問題よ。でも俺には動機がない。由美子さんと結婚するためでしょ。なんで。前の LINE での兄弟の話で浮気を疑ったから調べたの。どうやって。専業主婦のお前には更新所を雇う金なんてないだろ。リオンが数日で保育園に行けるまでに回復したから昼間に家に行って見張ってた。はあ。そしたら若い女の人がまるで自分の家に帰るみたいに入っていくのを見てね、近所の人を装ってピンポンしたの。嘘だろ。最初は町内会のとか当たり障りのない話で気を緩ませてからあんたとの関係を聞き出した。探偵みたいなことしてんじゃねえよ。あんたは妻を病気で亡くしたかわいそうな男って設定でバーで働いてた由美子さんを口説き落として半年前から交際、身の回りの世話してほしいって同棲に持ち込んだそうね。由美子ちゃん全部話してんじゃん。大方私と離婚して彼女と結婚する気だったけど養育費を払うのが嫌でリオンを消そうとしたってところでしょうね。何もかも見透かされてるし、彼女が何も知らないって分かって私が妻だってことや娘を葬ろうとしたことを話したら即別れるって言ってたわ。昨日から家に帰ってこないし LINE も既読無視するから何か怒らせたのかと思ってたけど、そういうことだったのか。あんたが彼女を騙したことで精神的苦痛を負ったから慰謝料を請求するってさ。由美子ちゃんのためにここまでしたのに、そりゃねえよ。ほんとアホね。レイコ、愛してる。はあ？リオンも無事だったんだし、また家族3人で一からやり直そう。本気で言ってんの？ほら、今回のことはまさに雨降って地固まるってやつだよ。この困難を乗り越えれば、俺たち家族はより一層強い絆で結ばれるんだ。そうね。あんたの態度次第では警察に掛け合ってもいいわよ。何をすればいいんだ？誠意を見せて、言葉や行動じゃなくて形に残るもので。金か。さあね。それならすぐ振り込む。100万くらいか。え？足りないなら300万でもいいぞ。ああ、まだダメなのか。じゃあ貯金全額500万。これ以上は出せない。そう、今ネットバンキングで振り込んだ。じゃあ獄中離婚で。あ、これで許してくれるって話だろ。私がいつお金をくれたら許すって言った？形に残る誠意なんてそれ以外にないだろうが。いろいろあると思ったけど、土下座の写真とか謝罪文とか。なんだよそれ。少なくとも私はお金で解決しようなんて汚いやり方に誠意は感じない。なら最初からそう言え。私が何か言う前に勝手に振り込んできたのはあんたでしょ。騙しやがって。金返せ。いやよ、このお金はあんたが勝手に捨てたものの賠償金代わりにもらっておくわ。俺が捨てたのは着古した服や使い倒したおもちゃ、くたばった親の位牌だぞ。500万の価値なんてないだろ。位牌を何だと思ってるの。たとえ1億積まれたって許しゃしない。じゃあ今から探しに行く。もうとっくに回収済み。
流れの遅い川だったからそこに引っかかってて本当によかった。それなら賠償金なんていらないだろうが。じゃあ私に精神的苦痛を与えたことでの慰謝料って名目に変更するわ。冗談じゃねえ。あと浮気の慰謝料300万と養育費1000万もしっかり請求するからね。たった今貯金全部お前に取られたのにそんなの用意できるわけないだろ、バカか。ここまで一言の謝罪もなく挙句に逆ギレ。ほんとどうしようもない人ね。悪かった。今さら遅いわ。本当に心の底から反省してる。土下座の写真も謝罪文も送るから。いらない。でもよく考えろ、今まで専業主婦のお前がシングルになったら大変だぞ。生活できないだろ。えり好みしなければ働き口なんていくらでもあるわよ。リオンはどうする気だ。寂しい思いをさせる気か。そうならないよ。リオンのことを一番に考えていろいろ模索するわ。なら俺とやり直すのが一番いいはずだ。海の底の白鳥、西から日が出る、山の芋がうなぎになる。ありえないって意味のことわざばっか羅列すんなよ。つまりそういうこと。さっさと捕まれ。刑務所なんて嫌だよ。獄中イビルとかあるって聞いたことあるし、俺無理だって。そんなの耐えられない。知ったことか。お前だって生涯愛せると誓った夫がひどいイビリにあって他界するなんて嫌だろ。リオンの命を奪おうとしたあんたなんか苦しみに苦しみ抜いてくたばればいいと思ってる。そんな。あとさ、そういうこと言ってるとフラグが立って本当にそうなるよ。え？じゃあね、せいぜい獄中生活を楽しんで。絶望しかない。後日談。ユキオは殺人未遂で逮捕、悪質とみなされ懲役10年の実刑判決となり、会社もクビになりました。刑務所では子供に手をかけたということで他の受刑者から嫌われ、同部屋の囚人たちからかなりひどいいびりに遭っているそうです。見事にフラグ回収ですね。慰謝料、養育費はユキオの両親が立て替えてくれました。孫激ラブな義父は特にブチギレで、出所したら海外に飛ばし、立て替えた分の返済が終わるまで身を粉にして働かせるとか。私たちは新しい土地に移り住み、仕事もすぐに見つかりました。リオンも楽しく保育園に通っており、一件落着です。このクズ嫁、何を寝込んでる。さっさと起きて私の髪を洗え。お母様、申し訳ありません。体が重くて起き上がれないんです。だったら痩せればいいわ。何の言い訳してるのよ。食事抜きの日が続いてて、これ以上痩せたら生きていられません。自分がミスするから飯を抜かれるんでしょうが。お味噌汁をお出しする温度を一度間違えただけで3日食事抜きなんて。私は猫舌なの。その一度が命取りなのよ。私にはお母様たちのご期待には到底応えられません。結婚してたったの1年でもう逃げ出す気？順次さんのことは好きでした。でもお母様に歯向かえず、私を守ってくれない人とはやっていけません。あなた何を勘違いしてるの？順次が守るべきは血のつながった実の母親だけよ。だったら何のために結婚するんでしょう？嫁なんてただの労働力に決まってるでしょう。でしたら家政婦さんを雇ってはいかがでしょうか？金がかかる。お金には困ってないですよね。確かにうちは資産家で有り余るほどお金がある。でも無駄なものには使わない。そうやって財産を守ってきたの。貧乏人にはわからないでしょうけど。そうでしたね。私は無料の家政婦。何度もそう言われたんでした。わかってるなら早く動く。勝手をしたことを先に謝っておきます。私、心療内科に行ってノイローゼと診断されました。はあ？あまりにも体が言うこと聞かなくて検査もしたんですが、精神的なものだろうということで内科の先生に紹介されたんです。一家の恥よ。え？我が家に精神病患者がいるなんてありえない。今は珍しくない病気です。病気？どこがよ。ノイローゼなんてただの甘え、医療費の無駄。心が弱い証拠なんだから滝にでも打たれてこい。怒られるとは思いましたが、ここまでとは。二度と病院には行くな。今から外で水かけてやる。そしたらすぐ治るわ。あれだけは嫌です。気合と根性が足りないんだよ。お母様、お願いします。私を解放してください。あんたがいなくなったらうちのことは誰がやんのよ。
私が言うのはどうかと思ったんですが、実は淳二さんには他に女性がいます。え？たまに香水の匂いがするので間違いないと思います。先日は上着のポケットにピアスが入っていました。あら、そうなの？淳二もなかなかやるわね。ショックでしたが、私に気持ちがないのであれば潔く身を引きます。だったらその女を嫁に迎えればいいわね。お母様のお眼鏡にかなう女性だと良いのですが。どんな女でもあんたよりはいくらかマシでしょうよ。動けない使えないボロ嫁ともお別れね。お世話になりました。気にしなくていいのよ。あんたの食費ほとんどかかってないから。残り物でも貴重な栄養源でした。感謝してます。そう思うならたまにはお歳暮くらい送りなさいよ。かしこまりました。順次には私が話しておくからさっさと出て行って。はい。よし、うまくいった。時間かかったけど最後ちょろかったな。ああ、失礼しました。私はミア、32歳です。1年前この監獄のような義実家に嫁いで3日目のことでした。嫁は残り物を床で食え、睡眠時間は3時間以内、毎日姑の髪を洗え、この3箇条を押し付けられたのです。あの時の私はまさに鳩が豆鉄砲を食ったような顔をしていたと思います。何も言えない私に夫は、そういうことだからよろしく、そう言ったのでした。付き合っている時は優しい人でしたし、義母も娘ができて嬉しいとプレゼントをくれたりして、これなら同居もうまくいくと思っていたのですが、まんまと騙されたようです。実は私にはもう一人復讐したい相手がいるのですが、どうせならこいつら三人まとめてやっつけてやろうと思います。1ヶ月後。姉ちゃんの旦那の子供妊娠したから離婚したよね。ご心配なく。もう私は家を出たから離婚届も提出済みよ。マジで？揉めずに済んで超ラッキー。私には淳二さんの妻は務まらなかった。実はさ、私たち半年前から付き合ってたんだよね。そうだったんだ。女性の影は感じていたけど、あなただったとはね。相変わらず鈍いね。前の彼氏を奪った時も全然気づかなかったし。私のものばかり欲しがるのね。例えるならお姉ちゃんはお店屋さんなの。厳選して仕入れた男をお店に並べてくれて、私はその中から良さそうなものをいただくってわけ。じゃあお金は払ってくれるのね。払うわけねえし。やってることを万引きと同じじゃない。姉妹割引ってことで。商品をお気に召したならよかったわ。強がっちゃって。せっかく資産家と結婚したのに妹に略奪された気分はどう？お金なんて関係ない。あなたも一緒に暮らせばわかる。確かに淳二って愛情深い人だもんね。何でも君の好きにしてって言ってくれるし。そうね。お母さんも素敵な人よ。こないだは妊婦だからお腹冷やしちゃダメよってすごい高級なストールくれたの。よかったね。優しい家族に大豪邸に潤沢なしさん。よくこんな完璧な家庭を捨てられたね。私の代わりにあなたが幸せになって。ちょ、懐の深い姉のふりとかやめてよ。本当はこの泥棒猫って罵倒したいんでしょ。いいよ、何でも言えば。本音よ。愛する家族に囲まれて、美味しい食卓を囲んで、ふかふかの布団でぐっすり寝て、朝日に起こされる、そんな毎日を送ってほしい。素敵ね。ワクワクしちゃう。結婚式はするの？それが問題なのよ。どうして？お姉ちゃんの時に盛大にやりすぎたから、1年ちょっとでまた大騒ぎするのは恥ずかしいってお母さんが言うの。確かに政財界や芸能界の人も呼んで、それは盛大なお式だったから。私にとっては初めての結婚なのよ。マジで最悪なんだけど。でもそれ以上の幸せが待っていると思うし、いずれ落ち着いたら海外で挙式とかどう？あ、それいいね。イタリアの教会やハワイのビーチ、いろんなところでウェディングフォトを撮るのも悪くないかもよ。うんうん、最高だね。そうしよう。姉としてあなたの結婚を心から祝福する。おめでとう。ありがとう。私たちいろいろあったけど、お金と心に余裕ができたから
優しくできると思う。そしたら二人でランチでも行こう。そんな余裕はないと思う。どういうこと？幸せすぎて私のことを考える余裕なんかないってこと。なるほどね。3日後には引っ越す予定なの。たまにはのろけ話聞いてね。うん、たくさん聞かせて。1週間後。なんなのよこの地獄は。あら、もう音をあげたの？あのババア何者？私は裏でこっそり妖怪髪洗いって呼んでた。なんで私があんな奴の髪を1日に3回も洗わなきゃならないのよ。フケが気になるみたいね。心も顔も頭皮も汚い女なのよ。順次に訴えてもうまくやってくれよとしか言わないの。あんなに優しかったのに。そうなのよ。私は裏でこっそり地蔵と呼んでいたわ。それにいるかいないかわからないジジイは何？あ、私も今この瞬間までお父さんの存在を忘れてた。じゃあ影の呼び名もないのね。一応ある。エアーと呼んでた。まだ空気の方が役立つわ。もう最悪、こんな結婚するんじゃなかった。でも資産家一族と食べる食事は格別でしょ。何言ってんの？床で食わされてんのよ。しかもあいつらの食い残しを。足りなくてウーバー注文したら無駄遣いするなって取り上げられたんだから。今のところ嫁いびりフルコースを満喫してるみたいね。お料理はちゃんと作ってる？こないだ味噌汁が熱すぎるってぶっかけられたわ。何度でお出ししたの？そんなの測るわけないでしょ。ぐつぐつ沸騰させてそのままよ。お味噌汁は沸騰させちゃダメよ。妖怪髪洗いは75度ぴったりがお好みなの。だる！毎回測ってたの？お風呂も39度と決まってる。入る直前に嫁が確認するの。合格がもらえないとその日は入らせてもらえなかった。そうなの。風呂に鍵かけられてシャワーも使えないんだから。嫁をいびることにかけては徹底してるからね。私妊婦なんだよ。もっと大事にされたもよくない？そんな人間らしい対応を望んではダメよ。その家では憲法に定められてる人権は通用しない。ある種の治外法権ね。ありえない。何かあれば気合が足りないと水をかけられた。そう、なんであんなことするの？そうすれば気合が入ると信じてるから。アホらしい。やってらんないわ。私出ていく。それがいいわ。どうして1年も耐えられたの？あなたのおかげよ。は？どういう意味？また奪いに来ると思ったし、順次からあなたの香水の匂いがしてやっぱり来たって思ったわ。気づいてたの？当然でしょ。でも完全に食いつくまでは幸せなふりしようって決めてたの。なんでそんなこと？私のものを奪うのがあなたの習性だからよ。すっかり騙された。どうしてここまでやるの？仮にも妹なんだよ。こんな家にぶち込むなんてひどすぎる。5年前に私の大好きだった人を奪ったよね。ああ、ケンタのこと？ケンタとは結婚の約束までしてたのに、あっさり愛に乗り換えた。ショックだったし、しばらく立ち直れなかったよ。それは仕方ないでしょ。彼が私を選んだんだから。でも手に入れたことで満足したのか、私から奪ってたった2ヶ月でケンタを捨てたよね。つまんない男だったんだもん。気が弱くてダサくて貧乏で。純粋で繊細な人だったからね。でも誰よりも優しかった。簡単に妹に乗り換えるなんてただのクズじゃん。私もそう思ってたし、ずっとケンタのことを恨んでた。彼が亡くなるまでは。え、あいつ死んだの？2年前に自らね。そんなことも知らずに私は順次と結婚してしまったの。うーわ、ケンタのやつ何やってんだか。あなたのせいよ。やめてよ。別れてからの話でしょ。私には関係ないし。あなたが好きでもないのにちょっかい出さなければこうはなっていなかった。もういいじゃん、終わったことなんだから。どうやってケンタを丸め込んだのか教えて。そしたら私もその家を出る方法を教えてあげる。別に勝手に出ていくし。無理だから言ってるの。なんで？普通に荷物まとめて靴履いて出ていくだけじゃん。やってみたらいい。できないから。は？外には見張りがいる。
あなたの外出には必ず誰かがついてくる。どこにも自由に行けないよ。阻止されるから。じゃあお姉ちゃんは見張りと一緒に出かけてたの？そう、病院もスーパーも美容室も全てついてくる。何時間いたとか、いくら使ったか、全部報告されるの。何それ。でも私はその目をかいくぐって心療内科に通ったり、友達とお茶することができた。どうやったか知りたいでしょ。今のままじゃ役所に離婚届を出しに行くこともできないと思う。健太のこと教えるから、脱出方法教えて。いいよ。私健太にこう言ったの。お姉ちゃんには好きな人がいて、健太に別れを切り出せないでいるって。は？なんでそんな嘘をついたのよ。健太を奪えれば何でもよかったし。彼はすんなり信じたの？私に確認もせず。お姉ちゃんのスマホから健太に LINE した。好きな人がいる、もう連絡しないでって。そっちの履歴は消したから残ってないけど、健太には届いてるから。5年前あなたが私になりすまして嘘の LINE をして、健太がそれを信じて私から離れたってことね。そうだね。それに私と健太には何もなかったし。だったらすぐに誤解は解けるわ。健太に連絡しなきゃ。もうこの世にいないのにどうする気？ああ、ごめん。実は生きてるの。は？騙したの？あなたから本当のことを聞き出すためにね。健太と連絡取ってたんならお姉ちゃんだって浮気してたってことになるよね。偉そうに言えないじゃん。あなたと一緒にしないで。健太のお母さんとは連絡取ってたけど、健太とはまだ会ってもない。そうなの？私はこの1年、ずっと健太が亡くなったと思ってた。でもつい先日、健太のお母さんから生きてることを知らされたの。なんで今さら？健太は私と別れてから、うつ病になってしまったそうよ。へぇ。2年前に命を絶とうとしたけれど、失敗してしまって、さらに塞ぎ込むようになったんだって。お母様は健太だけが苦しんでることに納得がいかなくて、実家宛に遺書を送ってきたの。いつ？1年前よ。私が結婚したことは知らなかったらしくて。遺書だけ送ってきたら死んだと思うじゃん。そうね。お母様からすれば健太だけが苦しんでるように見えたのよ。だからのうのうと生きてるであろう私のことが許せなくて、自分と同じ思いをさせたかったんじゃないかな。昭和ルババアだね。そんなことない、優しい方よ。でもうつ病の息子の世話で精神的に参ってたんだと思う。先日そのことは謝罪された。そして同時に生きていることも教えてもらったの。へえ。この1年は健太を失った後悔と失意の中で生きてたわ。そんな中でも姑のいびりは容赦なかった。でもこれは私が受ける罰なんだって思った。それと同時にこの苦しみを健太を奪ったあんたにも与えてやりたいと思うようになったの。ひどい。お金持ちな上に優しい夫、そして素敵な姑、これをちらつかせれば必ず奪いに来ると確信してた。おかげで私は解放されて、あなたを生き地獄に落とせたわ。まんまと餌に食いついてくれてありがとう。性格悪い。あなたほどじゃないわ。それにしても健太が生きてて本当よかった。どうでもいいわ。私は全部話したからね。早くこの家の監視を外す方法を教えなさいよ。無理よ。だってそんな方法知らないもん。は？さっき教えるって言ってたじゃん。だって私の時は門番も監視もなかったから。嘘でしょ。離婚後に忘れ物を順次が届けてくれて、その時にあなたに監視がついてることを聞いたの。愛が来てから母親の行動が常軌を逸してるって嘆いてた。地蔵なりに感じるところはあるのね。なんで私だけ？多分跡取りを産むからだと思うよ。いやよ、こんな家に一生縛られるなんて無理。私には関係ないから勝手にして。金持ちなのに1円も自由に使えないし、バッグ一つ買えない。ちなみに着る服は義母が選ぶからね。地味な色にペタンコの靴って決まってるから。おしゃれ楽しんで。最悪じゃん、絶対に無理。ヘアカラーもネイルもお化粧も禁止よ。刑務所じゃないんだから。私はあなたに奪われた5年を取り戻しに行く。
質素生活と妖怪の髪洗い頑張ってね。やだよお姉ちゃん助けて。後日談。愛は何度も脱走を試みましたが、すべて監視に見つかり失敗。監視する人を雇うのも結構な額になると思います。嫁に金はかけないと思っていましたが、孫がかかるとさすがに義母の執着は違うんですね。妹からは LINE も電話も来なくなりました。ということはおそらくスマホも奪われたのでしょう。刑務所よりもひどい資産家の豪邸で人のものを奪っては捨ててきた私の妹がどんな一生を送るのでしょうね。しかしあの悪魔の義母が孫が生まれた瞬間に脳梗塞になり半身不随となり介護も追加された模様。しかし口は動くため愛の監視は外れてないとか。髪も相変わらず洗わされているみたいですが、水かけられないだけマシですね。久しぶりに健太に連絡しました。何も言わずに手をつないでくれ、思いが伝わりました。ゆっくり二人の時間を取り戻していこうと思います。あー暑い、燃えちゃう。ダーリン助けて。どうした火事か。愛の炎が燃え上がって消えないの。切なくて心が焦げちゃうにょ。何どうした。カイ君、あなたの消火器で早く消して。カイ君、もしやこのパターンは来たのか。カイ君どうしたにゃ。マリニャンのマシュマロがもう溶けちゃうよ。来たもう着くにゃんね。ホテルの入り口まで来たにゃ。もう待ちきれなくてワイン一本開けちゃったにゃ。あ、うん、マリニャン飲みすぎでちよ。どこにいるでちか。いつもの507号室にゃ。あー昼間のランデブーたまんない。早く来て。遅くなってごめんでちゅ。カイ君たら遅くてマリニャンプンプン丸。なんかあったでちか。何にもないでちよ。あもしかして奥さんにバレちゃったとか。それはないから大丈夫でちゅ。よかったにゃん。そうにゃんよね、奥さんは仕事してる時間でちものね。マリニャンの旦那さんは大丈夫でちか。もう知ってるくせに。あいつは疑うってこと知らにゃいし、私にベタ惚れでちからバレてもうまく言えば許してくれるにゃんよ。あ姫事って燃えるわ。あもしかしてやきもち焼いてるでちか。わかっちゃったでちか。カイくんたら顔もゆす。今すぐダーリンの切なさをマリニャンのマシュマロで受け止めてあげたいにゃん。冷房のせいにして温め合いましょう。楽しみでちゅ。どんなことしてくれるんでちか。いや恥ずかしい。来たらすぐタワの果実でたっぷりタプタプしてあげる。それは楽しみでちゅね。ふう待ちきれないわ。早くシャワー一人で浴びちゃうぞ。もしかして記念日のプレゼント買ってるにゃんか。そうにゃんよ。マリニャンへのプレゼント選んでいたでちゅ。マリニャンも覚えてたんでちゅね。もちろんにゃん。カイ君最高。付き合って3年記念だもん、忘れないにゃん。もうダメ、果実が今にも弾けそうよ。早くタプタププルプルしてあげたいにゃん。カイ君もチャプチャプたくさんたっぷりしてにゃん。僕ちゃんもチャプチャプしちゃうぞ。すぐ行くでちゅから待っててにゃん。はやくね。タプタププルプルミックスよ。今日も実家に行くことになったから。え、3日前にも言っただろ。仕方ないじゃない、病み上がりだからお父さん一人じゃ食事も作れないのよ。そっか、何時に帰ってくる。往復で1時間で掃除と洗濯、数日分の食事作るから帰りは19時くらいかな。え、家では何もしないのに。何文句ある。主婦なんだから普段からやれって言いたいの。家事やるのが当たり前だと思ってるんだ。その言動、世の中の主婦を敵に回してるのと一緒よ。そんなつもりはないよ。ただお父さんに作ったもの持ってきてもらえると助かるんだけど。はあ、夕飯ちゃんと用意してあげてるでしょ。夕飯ってカップラーメン置いてあるだけじゃん。はあ、何その言い方。あんたのためにわざわざ美味しそうなカップ麺ネットで探してんのよ。その私の努力を無駄だって言いたいの。どうせスマホでポチクリしてるだけだと思ってんでしょ。お湯を沸かす間待たせなくていいようにウォーターサーバーまで用意してあげてるのに。
はあ、やんなっちゃ。でもさすがに毎日はきついよ。細かいことぐちぐちと嫌味な男ね。二十歳になるまで彼女もできなかったくせして、私がいなかったら40過ぎてもチェリーだったじゃない。ミスキャンパスの私と結婚できただけでも感謝しなさいよ。弟はあんなにイケメンなのに、あんたはまるで埴輪だもんね。起きてるのか寝てるのかすらわからないわ。そんな言い方することないだろ。確かに小さい頃から弟と比べられてたけど、マリコはどうして俺と結婚したんだよ。安定した生活を送れるから。あなた公務員だから仕事なくなる心配ないし、ちゃんと確実に出世してくれるし、お給料もボーナスもいいから。金目当てなのか？まだあるわよ。掃除が上手よね。俺はマリコにとって金を持ってきてくれる家政婦でしかないんだな。まあそんなところね。ひどいなお前。弟さんも残念よね。顔はいいけど経済力がなくて、今だって奥さんに寄生してプラプラしてるし、勝手に貯金は使いまくってるし。随分よく知ってんだな。そりゃそうよ。妻としてそのくらい知っておかなきゃ。ふーん、そっか。あ、そうだ、あなたの夕飯チャーハンにするわね。急にどうした？だってカップ麺飽きたんでしょ。冷凍だから手間ないし。冷凍、そういうことか。分かったよ、チャーハンでいいよ。オッケー。あなた今日も定時よね。ああ、そうだよ。19時前には帰ってくる。じゃあ私より先に帰ったらチンして食べてね。それも俺がするのか。当然じゃない。じゃあ行ってくるわ。実家に泊まることになった。またお父さんの世話か。そうよ、悪いの？病気してからすっごく気弱になってるの。ふーん、そっか。それで今どこにいる？実家だって言ってるでしょ。私の言ったことちゃんと聞いてんの？もちろんだよ。お父さんって双子だったっけ？一人っ子だけど今さら何よ。そっか。あのさ、すごい不思議なんだけど。何？今お前の父親と一緒にいるんだよ。え？顔も背丈もそっくりだし、俺もお前の親だと思うんだけど。お父さんって元気ないんだよな。それとも何かあったのか？まさか霊とかじゃないよな。足があるから大丈夫か？あれ？一概になっちゃったのかな。なんだ、お父さんだったのか。ああよかった、何にもなくて。そういえば先週変なライン送ってきたよな。タプタププルプルミックスだっけ？あれは一体なんだ？え、それきっと直哉の勘違いじゃない？そうか。お父さんに聞いたんだけど、半年以上会ってないんだってな。父は少し忘れっぽいのよ。今日も私が行くって言ったのに忘れちゃったのね。やだわお父さんったら。そうは見えないけど。そうだ、思い出した、カイ君って LINE に書いてあったんだ。かゆいって書こうとしたのかも。言い訳、見苦しいぞ。マリコ、カイと関係持ってんだろ。そんなわけないじゃない。素直に謝れば許してやろうと思ったのに。しらばっくれても無駄だぞ。俺の弟と深い仲なんだよな。もう帰ってこなくていいから、そのまま出ていけ。私悪くないの。カイが買い物してる私を待ち伏せして無理に連れ去られて。そうか。ダーリンの切なさをマシュマロで受け止めてあげたいにゃん。冷房のせいにして温め合いましょうって書いてあるぞ。お前は TM レボリューションか。間違って俺に送った LINE の履歴が証拠として残ってるんだよ。え？念のために印刷もしてある。え？もしかして全部知ってるの？そうだよ。自分から白状すれば許してやろうと思ったけど、これじゃあ情状酌量の余地もないな。二度と家には帰ってくるな。このまま離婚しよう。お前の父さんも俺の LINE 見ながらブチ切れてるぞ。実家には足一歩踏み入れさせないそうだから、お前行くとこなくなったな。え、そんな、どうしよう。ああそうそう、カイの奥さんにも伝えたから。カイも今日から帰る家ないな。お前の望み通り二人になれたぞ、よかったな。やだ、カイみたいな働かない男となんて一緒にいられない。二人で路頭に迷うだけじゃない。お願い、離婚なんてしないでよ。あなたがいないとダメなの。間違えてるぞ。俺の金がないと無理なんだろ。俺に愛情のかけらもない女と一緒にいる気はない。あと慰謝料はきっちり請求するから。もちろん弟にも請求するから伝えとけ。そんなこと急に言われてもどうしていいかわかんないよ。あなたのことちゃんと愛してるわ、本当よ。慰謝料本気で困るの。たった一回の過ちで私たちダメになっちゃうの？
3年も一緒にいたのよ。1回3年間ずっと弟と関係があったくせによく言うよ。お前が誤爆ラインしてきた時、動画の世界に迷い込んだ感じで、俺にこんな日が来るなんて考えてもいなかったから、すごく奇妙な感じだった。相手のふりして返事するのに必死だったけど、後で LINE を読み返しながら現実を思い知った。自然と涙がこぼれてきて胸が張り裂けそうだったよ。ごめんなさい。恋って名前珍しいからまさかとは思ってたけど、調査員頼んで調べたら俺の弟だった。しかも俺の友達とも関係してて愕然とした。そいつにも慰謝料請求するから伝えとけよ。それは本当に1回だけなの、信じて。1回でも裏切りには変わりない。いい加減自分のグロさに気づけよ。なんて言われてもいいし、家事もこれからはちゃんとするから。低粛な妻になります。だからお願い、離婚をしないで。お前のやったことを想像するだけで身の毛もよだつ。言いたいことあるなら弁護士に話してくれ。俺からはもう連絡することはない。お前みたいな女なんで好きになったんだろう。間抜けだよな俺。自分が悲しすぎるぜ。いつも見てる動画の主人公になるなんて思っても見なかったよ。本当にごめんなさい。傷つけるつもりはなかったの。何でもするからお願い、許して。ねえあなた、もう一度だけ私を見て。ふざけるな。妻だけじゃなく弟と友達にまで裏切られたんだぞ。許せるわけないだろ。不純な行為にはもっと重い罪が与えられればいいのにな。地の底まで落ちて一生その重み背負ってけ。ごめんなさい直也さん、私が間違ってたわ。手遅れだよ。さよなら。お願いを見捨てないで。あなたがいないと生活していけないのよ。最後まで墓穴掘ってんじゃねえよ。これ以上俺を傷つけるな。ごめんなさい、見捨てないで。お願い直也さん。その後マリコが離婚に応じないため協議離婚をしました。慰謝料を払えないとしばらくはダダをこねていましたが、マリコ本人が送ってきた LINE や調査員からの写真が動かぬ証拠となって、分割で慰謝料を支払うことを約束させたのです。弟と元友人にも慰謝料を請求し、全額支払うと約束させました。マリコは慰謝料を払うために夜の街に落ちていったのです。弟は妻に離婚され、俺と元妻に慰謝料を払うために日雇いで働いています。俺はマリコと別れた後、気晴らしに習いに行った料理教室で運命の女性と出会い、お付き合いをしています。とても低粛で控えめな素敵な女性の彼女に来年にはプロポーズをする予定です。他の人も言ってましたけど、こんな経験は動画だけでたくさんですね。その動画が気になる方は、旦那の浮気相手からの略奪連絡になぜか喜ぶ嫁、検索してみてください。あんたの家のドアぶっ壊って引っ越し完了したから。これはこれは、2年前に浮気相手ととんずらしたとしこさんじゃないですか。突然どうされたんですか。夫の母に向かって名前呼びとは失礼ね。お母様と呼びなさい。では恥知らずの元クズお母様、どういうことか説明してください。なんて失礼な嫁かしら。まあいいよ、今日からここに住むからしつけ直してやる。そんなの許可しておりません。お帰りください。もうここが帰る家よ。追い出そうとしたってあんたら新婚旅行中で何も手立ちできないでしょ。何の話ですか。数日前に夫婦で大きなキャリーケースを持って出かけたのを見たの。ずっと家を見張ってたんですか。ここ1ヶ月毎日通って機会を伺ってたの。新婚旅行で油断したわね。1ヶ月もドン引きなんですけど。まったかいがあった。でもまさか結婚2年も経って今さら新婚旅行に行くなんてね。本当は結婚してすぐ行く予定だったのに、元クズお母様のせいで台無しになったんでしょ。その呼び方やめなさいよ。もうとしこでいいわよ。ナイスネーミングセンスだと思ったのにな。嫁の分際で何なのその態度は。ふざけてんじゃないわよ。そう呼ばれても仕方ないことをしたのは誰です。自分勝手なことを言う前にまず謝るのが先なんじゃないですか。なんで私が謝らないといけないのよ。あなたが男と逃げたショックでお父さんが倒れて、私たちは新婚旅行を断念したんですよ。夫としても ATM としても大したことなかったジジイなんてどうなっても知ったこっちゃないわ。お父さんの預貯金の2000万を根こそぎ持ち逃げして、よくそんなことが言えますね。2000万くらいで大げさね。男ならそれくらいドーンと受け止めて強く生きなさいよ。そんなレベルじゃないですし、あなたが言うことでもないです。
あんな軟弱じじい、愛しの彼に比べたら毛ほどの価値もなかったわ。ならその人と一生添い遂げればいいじゃないですか。彼とはお互いの未来のために別々の道を歩むことにしたの。もしかして捨てられちゃったんですか？違うわよ。私たちの恋はひそやかに始まり、ひそやかに終わりを迎えたの。あんなに派手に逃げといて何がひそやかですか。うるさいわね。あなたの恋の行方なんてどうでもいいですが、行く当てがないからって寄りかかられても困ります。そっちが困ろうが関係ないわ。もう引っ越したんだから、今日からここの価値は私よ。バカも休み休み言ってくださいよ。不法侵入で通報します。はぁ、腐っても正俊さんの親ですし、少しでも反省してたら妥協案も考えましたが、その必要はありませんね。そんなことしたらあんたにひどいことされたって玄関で騒ぎ立てるわよ。は？それとも庭にある金木犀を切ってやろうか。それは私が生まれた時に両親が植えてくれた大切な木なんです。触らないで。隣の家で飼ってる犬をこっそり知り合いに譲ってもいいのよ。人様にまで迷惑かけるなんてやめてください。他には？わかりました、通報はしませんから。ふん、当たり前よ。最初からおとなしく言うことを聞いてればいいの。こっちが何もできないからって偉そうに。私は偉いのよ。あんたが帰ってきたら召使いとしてこき使ってやるからね。私はあかり、30歳です。夫の正俊さんは33歳で、結婚2年になります。義母であった敏子さんが浮気の末勝手に離婚届を出し、義父の貯金と共に逃亡したのは私たちが結婚してすぐのことで、彼女のせいで結婚生活は最悪の滑り出しでした。あれから月日が経ち、今は落ち着いて平和に暮らしていたのに、忘れた頃にやってきてあんなことをしてかすなんて、とんでもない疫病神です。そればかりか、私たち夫婦が海外にいることで強気になっている彼女の行動はさらにエスカレートしていくのです。数時間後。家の中の邪魔なものは捨てたから。は？クローゼットの服とか私の趣味じゃない。置物や家具とかは全部よ。そんな勝手な。私の家なんだからどうしようと自由でしょ。そこは私と正俊さんの家です。あんたのものは正俊の母である私のもの、つまりこの家の全てが私のものよ。何ですかその新手のジャイアンみたいなのは。あと寝室にあった貴金属は小遣い稼ぎに売っ払ったけど、大した金額にはならなかった。まさか棚にしまってあった青色のケースのことですか。高尚な入れ物に入ってる割に粗末なものばかりで拍子抜けしたわ。あのアクセサリーは母の形見だったんですよ。え、形見だったの？そうですよ、すぐに買い戻してください。冗談じゃない、そんな縁起の悪いもの置いとくんじゃないわよ。売って正解だったわ。ひどい。でもまさかあんなしょぼいのが形見なんて。さすが激ダサの家に住んでるだけのことはあるわね。はあ？部屋の確認がてらこの家を見て回ったけど、古臭い上に内装も悪趣味で最悪ね。少し古さは感じますが、シンプルにまとまってて私は気に入ってます。壁なんてまるでペラペラの折り紙ね。どれだけ内装費を端折ったらここまで薄くできるのよ。そんなことないです。両親が残してくれた家にケチつけないでください。だってねえ、あんたの両親もどうせくたばるならもっとマシなものを残せばよかったのに。何ですかその言い方、最低です。この家にしてこの家計ありっていうの、小汚いあんたにはちょうどいいのかしらね。そう思うならさっさと出てってください。いやよ、ここは今から私好みに改良していくんだから。改良？正俊のお金でリフォームしてあんたを追い出すわ。何を寝ぼけたことを言ってるんですか。まあ土下座して頼むなら召使いとして置いてやってもいいけど。それ以前にその家の名義は私です。それならもう私の名義に変える準備は済ませてあるわ。は？あんたの印鑑や土地の書類を引き出しの奥から見つけたの。そんなものまで探し出すなんて。これで家は正式に私のものになるし、リフォームして正俊と楽しく暮らすのよ。正俊さんが好き好んであなたと住むわけないです。2名も行方知らずだった私が帰ってきたのよ。大喜びに決まってるでしょ。それはありえないどころか、お父さんにひどいことをしたあなたを許しませんよ。正俊はお母さん子だったのよ。比喩はジジイより私を取るに決まってるわ。どこからそんな自信が。
捨てられるのはあんたよ。帰ってきたら二ほどきする間もなく蹴り出してやるわ。翌日。どういうこと？なんであのジジイがここに来るのよ。お父さんにはもう会われましたか？リビングの窓から玄関に入るのが見えたから寝室のクローゼットに隠れたわよ。なんで隠れるんですか？みじめったらしくぐちぐち言われるのが面倒だからに決まってるでしょ。そうですか。でもいつまでもそうしてはいられませんよ。なんでいるのか知らないけど帰るまではここにいるわ。お父さんは帰りませんよ。は？私たちが帰るまでそこに住んでもらうので。どういうこと？旅行に行ってるだけでしょ。いえ、旅行じゃなくて海外転勤です。え？新婚旅行なんてとうの昔に行ってますよ。なんで黙ってたのよ。面倒なので訂正しませんでした。ふざけた小娘ね。電話でも何でもしてあの腐れじじいをさっさと追い出しなさい。そうはいきません。お父さんはとしこさんに用事があるようですし。今さらすがってきてもよりを戻す気はないわよ。この状況でよくそんな発想ができますね。話なんてそれくらいしかないでしょ。もっと大事なことがあるでしょう。浮気の慰謝料請求とか。何ふぬけたこと言ってるの？離婚して2年も経ってるのにそんなのできるわけないでしょ。浮気の慰謝料請求は発覚から3年以内までできます。え？あと持ち逃げした預金の賠償請求もするそうですよ。賠償ってそんなお金ないわよ。2000万もあったのに本当に全部使ったんですか？当たり前でしょ。だから彼に追い出されてこの家に来たんだから。やっぱり捨てられてるんじゃないですか。うるさいわね。賠償金なんてこれから同居するあんたが払いなさいよ。同居はしません。あなたの負債を払う義理もないですし、むしろこちらも請求しますから。はい？扉を壊したことと家のものを捨てた件ですよ。自分の家のものを捨てて何が悪いのよ。あなたの家じゃありません。私の印鑑を盗んで名義変更しようとしたことは被害届も出しますから。被害届？捕まるってこと？そうですね。塀の中なんて冗談じゃない。そんなもの出したら許さないから。すでに義父に不法侵入で通報してもらってるので、どのみち逮捕されますよ。はあ？ご近所さんにはあらかじめ義父が経緯を伝えているので騒いでも無駄ですから。そんな。あ、パトカーの音がしてる。これでとしこさんの悪巧みもおしまいですね。誰か近づいてくる。あんたまさかこの場所教えてないでしょうね。もちろん教えてます。裏切ったわね。裏切ったも何も私は最初から味方ではないですし、むしろなんで教えないと思ったのか謎です。それならマサトシに電話して勘違いだったって言ってもらうわ。今マサトシさんにそう伝えたら速攻でスマホの電源切ってましたよ。え？そろそろ誰も味方がいないって気づきました？どうして？まさか本当に？誰もあなたを助けませんよ。ちょっと待って、こんなのあんまりだ。自業自得です。今までのことは謝るわ。浮気のことも新婚旅行のこともだからね。今更無駄です。観念して捕まってください。そんなの嫌。部屋の中なんてごめんよ。お願いだから助けてよ。後日談。まもなくとしこさんは逮捕され、義父は慰謝料と損害賠償を請求。私も被害届を出しました。お勤めを終えたとしこさんは諸々の支払いのためボラアパートで生活しながらあちこちでパートを掛け持ちし働き詰めているそうです。私はというと、この度新しい命を授かり海外転勤を終えて帰ってきました。義父も同居することになり、これからは家族4人で幸せに暮らしていきたいです。貧乏だと思って離婚したのに、なんでベンツ乗ってたのよ。元妻が急になんのよ。あんたを偶然見かけたのよ。貧乏人のくせに高級車だなんて身の程をわきまえなさい。え？汚い清掃会社の社長でしょ。いくら社長とはいえそんな仕事が儲かるわけないじゃない。清掃業イコール汚いっていう偏見は何も変わってないんだな。事実じゃない。そうかよ。でどうなの？昔は軽自動車に乗ってたくせになんで今はベンツに乗ってるのよ。俺たちはもう赤の他人だ。干渉される筋合いはない。私は3年前に別れた元妻よ。聞く権利くらいあるわ。理不尽さは昔より磨きがかかってるな。早く答えろ。あの車は俺のものじゃない。二
普段はキャンピングカーを使ってるよ。嘘でしょ、あんた貧乏すぎてついに家まで手放しちゃったのね。は？そのキャンピングカーがあんたの住居なんでしょ。私だったら耐えられないわ。何言ってんの。今も夫婦ごっこに付き合ってたらと思うとゾッとする。やっぱりあんたなんかとは離婚して正解だったわね。俺が清掃会社の社長だと知った途端、お前は結婚指輪を踏みつけたよな。俺の方がゾッとするよ。あんなのゴミでしょ。私のようなハイスペ女にふさわしくないわ。ゴミって。それよりあんたこれからの人生どうするつもり。貧乏家なしじゃ最高も無理でしょ。え？一生ゴミと戯れる人生を送るなんて、あんたもわびしい男ね。なんだかかわいそうになってきちゃった。心配はいらない。俺は毎日幸せだし会社も順調だ。強がらないでよ。あんたみたいな幸の薄い人間が幸せになれるわけないじゃない。なんで。あんたは貧乏神でもあり疫病神でしょ。仮に再婚するとしたら奥さんがかわいそうだわ。そんなのわからないだろ。大体あんたはケチくさいのよ。高級品にも興味ないし、高級レストランでの食事も好まないんだもの。俺は物欲がないだけだ。食事だって特別なことでもない限り家でゆっくり取る方が好きなんだよ。あんたっていつの時代の人間よ。は？質素倹約とか江戸時代の武家？今はもう令和よ。あんたの周りだけ時が止まってるんじゃないの。なわけないだろ。特に用がないならもういいか。俺だって忙しいんだよ。貧乏暇なしって本当なのね。私も聞きたいことが聞けたからもういいわ。貧乏男に貴重な時間割いちゃった。悪かったな。それじゃ素敵なお家で快適な時間を過ごしてちょうだい。私は私で悠々自適なセレブ生活を続けるから。今の生活に満足しているんだな。それは良かった。二度と関わることはないから連絡してこないでよね。俺は誠治、30歳で清掃会社の社長をしています。そして先ほどの女性は3年前に離婚した元妻のミカです。離婚の原因はミカによる一方的なもので、ある日突然俺は結婚指輪を踏みつけられ離婚届を突きつけられました。ミカとの夫婦生活はわずか3ヶ月ととても短いものでした。そんな苦い記憶がようやく薄れ平穏な生活が戻ってきた矢先、偶然俺を見かけた元妻が突然 LINE をしてきました。結婚した途端態度が豹変し、俺を見下すスタイルは今もなお健在のようです。今度こそもう二度と関わることはないと思っていた俺ですが、この後元妻による大暴走がとんでもない展開へと転がっていったのです。1週間後。身の程をわきまえろって言ったわよね。急に何？っていうかもう連絡しないんじゃなかったっけ。どうしてもあんたに聞きたいことができてしまったのよ。今度はなんだよ。さっきあんたを偶然見かけた。またかよ。世間って狭いんだな。あんたが私の周りをうろつくからでしょ。貧乏が映るからやめてほしいわ。で、俺に聞きたいことって。そうだったわ。あんた貧乏人のくせになんで高級スーツ着てたわけ。しかも高級時計まで。なんでって買ったからだよ。いやいや、あんたの年収じゃ無理に決まってるじゃない。その決めつける癖やめてくれよ。じゃあ実際はどうなのよ。どうせろくな収入もないんでしょ。経済状況は3年前と何も変わってない。現状維持だ。ほーら、やっぱり貧乏なんじゃない。じゃあ高級スーツも高級時計も借金して買ったのね。え？いくら見栄を張りたいからって借金までするなんてバカみたい。見栄じゃなく必要だから買ったんだ。今日はパーティーがあったからこの日のために用意したんだよ。清掃会社の社長ごときがパーティー？笑わせないでちょうだいよ。そんなくだらないもの買うくらいなら私にお金をよこしなさい。なんで？あんたは私の人生をめちゃくちゃにしたのよ。バツイチなんて傷物にしてね。その責任を取りなさい。自分から離婚したいって言ったんだろ。今さらそんなこと言われても困る。ごちゃごちゃうるさいわね。今すぐ慰謝料払え。悪いがそんな理不尽な要求には答えられない。あんた私に逆らうつもり？逆に
従う必要ないと思うんだけど、常識的に考えて。その常識的に考えてって言葉、耳にタコができるくらい聞いたわ。ほんと、あんたと関わっててもイライラするだけね。ならもう LINE なんかよこさないでくれ。俺たちは赤の他人なんだ。できれば関わりたくない。じゃあ最後にあんたにいいことを教えてあげるわ。何？3年前、どうしても欲しいバッグがあったから、あんたの高級時計を質屋に持って行ったことがあったわね。おかげさまで高級バッグが買えたわ。いくら探してもないと思ったら、お前が勝手に売ったのか？あんな古臭い時計が現金500万円にもなるなんてびっくりしたわ。あれは俺が父から譲り受けた大事なものだったんだぞ。俺が大切に保管していたのはお前も知ってただろ。普段身につけないんだから持っていても無駄でしょ。私は不要なものをバッグに変えて有効活用してあげただけよ。ひどい。それとね、あんたとまだ夫婦だった頃、つまらない日常に嫌気がさして3人の男と付き合っていたこともあったわね。浮気してたってことか？そうよ。たった3ヶ月の夫婦生活で男3人も、信じられない。言っておくけど、すでに時効だから慰謝料請求できないわよ。は？浮気の慰謝料請求は3年経つと無効になっちゃうのよ。だから私からお金を取ろうなんて考えるだけ無駄よ。つまり慰謝料請求はできないと言いたいんだな。その通りよ。にしてもあんたまだあの頃と同じアパートに住んでるのね。なんで知ってるんだよ。ちょっと近くまで来たからお邪魔したわ。まさか家に入ったのか？窓を突き破ってね。は？不法侵入だろ。何してんだよ。別にいいじゃない、減るもんじゃないし。ふざけんなよ。お前がやってることは犯罪だ。分かってるのか？私はあんたの元妻よ。家にちょっとお邪魔する権利くらいあるわ。今すぐ家から出ていけ。この私に指図しないでちょうだい。もう勘弁してくれ。っていうか何よこの生活感のない部屋は。金目のもの一つもありゃしない。悪いかよ。でもあんたの家はキャンピングカーじゃないってことだけは分かったわ。当たり前だろ。まあいいわ。あんたがやっぱりろくでもない貧乏人だってことが分かったから、これで失礼するわ。ぜひそうしてくれ。せいぜい一人の余生も独身生活をエンジョイしなさい。1週間後。引っ越し完了。今日から夫婦としてよろしくね。あ、合鍵ないからまた窓を突き破って中に入ったわ。私の鍵も用意してくれなきゃ困るじゃないの。何やってんの？つか引っ越しって何のこと？あんたの家に引っ越してきたのよ。いや全く状況がつかめないんだけど。帰省してた男がいなくなっちゃったの。いい金づるだったんだけどね。え？ひとまず家がなきゃ困るから、貧乏なあんたでもマシだと思って来ちゃった。じゃあ夫婦としてよろしくねってどういう意味？不本意だけど家に住んであげる代わりに、あんたともう一度夫婦になってあげようと思ったのよ。いや間に合ってます。貧乏人が襟好みできる立場じゃないでしょ。あんただって私との未来を考えていたくせに。何の話？こないだお邪魔した時にベビーベッドや子供服まで用意してるのを知ったわ。私と住む気満々じゃないの。それはない。つか夫婦になるつもりもないし、痛い勘違いはやめてくれ。なんですって？ハイスペ女のこの私が何の取り柄もない貧乏人と再婚してやるって言ってんのよ。3年前からずっと俺のことを貧乏人呼ばわりしてるけどさ、年収3億って貧乏かな？え？俺としては結構稼いでる方だと思ってたんだけどな。ちょっと待って、年収3億って本当なの？嘘よね。俺は嘘つきが大嫌いだ。元妻のお前ならよく知ってるだろ。ってことは私と結婚してた時も年収3億円だったってこと？ああ。やっぱり私の目に狂いはなかったのね。早く結婚しましょう。それはできない。どうしてよ。子供用品まで揃えてるってことは、あんただって私と結婚して子供が欲しいって思ってるんでしょ？いや俺奥さんいるし。は？俺お前と離婚した後に再婚したんだよ。子供もいる。冗談でしょ。そもそもその家は使わなくなった。子供用品を置くための部屋だ。今は建築途中の家が完成するまで別のアパートに住んでるよ。私という存在がいながら再婚なんて許さないわ。しかも新築を建設中ですって。今すぐ離婚しなさい。は？どうせ今の嫁だって
あんたのお金に目がくらんで結婚したに違いないわ。さっさと離婚して私と再婚しろ。俺の奥さんはお前みたいに金にがめつい女じゃない。少なくとも俺にお金をせびったりなんてことは絶対にしないよ。なんでそう言い切れるのよ。今は猫かぶってるだけかもしれないじゃない。俺の奥さんは敏腕弁護士だ。俺と同じぐらい稼いでるよ。は？ちなみにこの間お前が見たベンツは奥さんのものだ。じゃあなんであんたはキャンピングカーなんかに乗ってるわけ？高級車なんていくらでも買えるでしょ。俺は高級車に興味はない。それよりも将来家族旅行で使うキャンピングカーが欲しいと思っただけだ。あの手この手を使ってても必ず嫁と離婚させてやる。何するつもりだよ。もし離婚しないと言うならあんたの嫁はエセ弁護士だとか良くない評判をネットに書き込んで精神的に追い詰めてやる。最低だな。それだけ私はあんたに本気ってことよ。あんたが生涯を共にするのはこの私たちは赤い糸で結ばれてるんだから。お前こそなんでそう言い切れるんだよ。離婚してからあんたを5回も見かけたのよ。これって偶然じゃなくて運命だと思わない？ただの偶然だろ。よく言うじゃない。1度目は偶然で2度目は奇跡、3度目は必然で4度目は運命ってね。5度目はもはや宿命よ。何が言いたいわけ？私たちが生涯を共にするのは宿命なのよ。神には抗えないわ。そんな女より私を選ぶことね。確かに宿命かもしれないな。離婚して3年が経った今、お前とまた関わることになったんだからな。やっぱりあんたもそう思ってるんじゃない。なら話が早いわ。離婚届と婚姻届早くもらってきてよ。勘違いするな。関わると言ってもお前を訴えるって意味だよ。なんで私が訴えられるのよ。お前はこの間俺たちが夫婦だった時、3人の男と浮気をしていたと言った。だから奥さんを頼りにお前を訴えることにしたよ。ねえ、あんたの嫁って本当に弁護士？慰謝料請求は3年経つとできないの。つまり時効よ。弁護士のくせに知らないのね。お前は大きな勘違いをしてる。慰謝料請求ができるのは、正しくは知った時から3年以内だ。え？そうなの？残念だったな。でも証拠は？証拠がなきゃ訴えるなんてできないはずよ。証拠なら腐るほどある。は？当時置いていた犬用の見守りカメラが大活躍してくれたよ。初めて見返してみたけど、ちゃんとデータ残っててよかった。じゃあ本当に私を訴えるつもり？当然だろ。俺の奥さんはすでにノリノリだ。結婚詐欺師にはきつい制裁を加えてやるから覚悟しろ。今私のこと結婚詐欺師って呼んだ？ああ。何の根拠もないくせになんでそう決めつけるわけ？失礼じゃない？でも事実だろ。俺と離婚してからそんな悪事に手を染めてたんだな。ついこの間知ったよ。どこから情報が漏れたのよ。やっと金持ちに寄生できるって時に。お前は金持ちの男を狙っては親が難病だからとかビジネスを立ち上げるからとか嘘ついてお金を騙し取ってるんだろ。そんなことしてない。否定しても無駄だ。恋愛感情を利用して大金を手にするなんてクズだな。被害に遭った人が本当に気の毒だ。騙される方が悪いのよ。開き直りかよ。でも強気な態度でいられるのも今のうちだからな。どういう意味？近いうちに地獄を見るってことだよ。被害者全員がこのまま泣き寝入りすると思うな。ちょっと待って、そもそもなんであんたが私の結婚詐欺の手口に詳しいの？おかしいじゃない。きっかけは弁護士の奥さんだよ。お前の話をしたらピンときたらしい。え？容姿や名前、それからストーカー気質なところも一致してな。お前の悪質な詐欺に遭った被害者数人から依頼も受けているそうだ。はあ？お前確実に実刑食らうな。それって刑務所ってこと？お前みたいな女にはお似合いだよ。余生は正しく生きることに精進するんだな。刑務所なんかごめんよ。何が何でも年収3億のあんたの周りから離れないわ。この私があんたの妻よ。もうすぐそっちへお迎え行く。おとなしくしておくのが身のためだぞ。え？私を迎えに来てくれるの？やっぱり今でも私のことを愛してるのね。勘違いするな。迎えに行くのは警察だ。は？結婚詐欺師に不法侵入されたんだ。通報するのは当然だろ。間もなく到着する頃だと思うよ。ちょっと待って、今チャイムが鳴って警察だとか言ってるんだけど。
噂をすればってやつだな。お願い助けて。なんで。元妻が逮捕されそうなのよ。あんた見捨てるつもり？よかったじゃないか、新たな引っ越し先が決まって。冗談じゃないわ、助けて。俺この後家族3人で高級ディナーに行くんだよ。あとは警察に任せて、これで失礼する。じゃあな。待って、私はどうしたらいいの？助けてってば。後日談。あれから元妻は不法侵入の罪で現行犯逮捕されました。さらに結婚詐欺の罪も次々と明るみになり、刑務所送りになったようです。きっと出所後は誰にも出迎えてもらうことはなく、支払いに追われる生活になることでしょう。一方俺はというと、3年越しに元妻に慰謝料を請求。それだけでなく、元妻には過度な言動が俺に対するストーカー行為とみなされ、接近禁止命令が下されました。一時はどうなるかと思いましたが、家族3人とても幸せな毎日を送っています。ちなみに今度念願のキャンピングカーでの家族旅行に行く予定です。今からウキウキで夜も眠れません。私が浮気したのはあんたのせいなんだからね。自分のしたことを棚にあげて開き直らないでくれ。あんたこそ自分がしたことを振り返りなさいよ。まずは謝ってくれよ。最近よく家を開けるから俺は心配してたんだ。それが浮気だなんて。定年退職してからも私を放っておいてから浮気されるんでしょ。友人から頼まれた仕事を受けてお前を放っておいたのは悪かったよ。でもそれは目標のためで。目標って海外移住でしょ。貯金もだいぶ溜まってるのにまだ稼ぐつもり？あっちで何があるかわからないし、蓄えが多い方がお前が安心すると思ったんだよ。5000万円もあればもう十分よ。私節約だらけの暮らしはうんざりなの。貯金は頑張ってきたけど、お前に無理をさせたことはなかっただろう。だって海外旅行は年1回しか連れて行ってくれないし、服だってブランドは年に3つまでとかひどすぎるわ。節約してたのは確かだけど、欲しがってたものはちゃんと買ってあげたぞ。私はあなたのために30年も我慢して尽くしてきたのよ。それなのにお礼がないなんて極悪人ね。お礼って、退職後にお前が希望したパリ旅行に連れて行ったし、ブランドも好きなものを5つ買わせただろう。それじゃあ足りないわ。欲しいものはまだまだあるの。ミカの要求に従ってたらキリがないよ。こっちは30年分の欲求がたまりにたまってんのよ。不満なら言ってくれればよかっただろう。あなたが乗り気だから不満を言いづらかったのよ。それでも浮気する理由にならない。俺が退職したらマレーシアへ移住しようって話にはお前も賛成してたんだし。ここまで我慢させられるとは思ってなかったわ。あなたが私を追い詰めたのよ。全部俺のせいにするつもりか？さすがにそれはむちゃくちゃだ。これに反省したら私へのお小遣いを増やしなさい。ちょっと待ってくれ、こっちは気持ちの整理がまだついていないんだ。あんたの気持ちより私の気持ちを考えて。お小遣いは生活費と別にして毎月3万円もやってるだろ。あと2万増やしてくれたらあなた一筋になれるわ。浮気したそっちが先に謝罪するのが筋だろ。他にも理由があるの。あなた私のこと褒めてくれないし。え、そんなことはないと思うけど。髪型を変えても化粧を変えても何も言ってくれないし、私を女性として見てないのよね。それは気づけなくて本当にごめん。悪かったとは思うけど。30年連れ添った夫婦がこんなことで終わっちゃうなんてもったいないわ。私たちまだやり直せるはずよ。そうは言われても簡単に許せない。お前が二度と浮気をしないと誓うならもう一度やり直す方向で考える。じゃあ2万円ちょうだい。時間をくれ。いや、さっさと金出して。どうしてそう自分勝手なんだ。もういい。断ってから引き出そうと思ったけど、やっぱりやめた。え？あんたのキャッシュカードを財布から抜いておいて正解だったわ。本当にどうしようもないやつだな。なんとでも言って。さてさて、楽しんでこよっと。俺の名前は佐々木浩二。5年前に定年を迎えて一線を退いたおじさんです。俺には同い年の嫁がいます。子供は彼女の体の事情があって授かっていません。妻は我慢を強いられたと言っていましたが、
60万円の月収のうち15万円を貯金していただけです。そのあたりの家庭より裕福な生活を営んでいたはずです。話し合いの結果、浮気については和解したと思っていたのですが、この後の出来事でまだ問題は終わってなかったと思い知らされるのでした。3ヶ月後、俺の貯金3000万円を持ち出したのか。身勝手もいい加減にしろ。あら、結構早くバレちゃったわね。出張から帰って金を下ろそうとしたら残高がほとんどないって何の冗談だよ。冗談じゃないわよ、現実です。なんだって。何が出張よ、定年退職してるくせに。友達から頼まれた仕事を優先して大切な妻を放っておいたあんたが悪いのよ。とにかく金はどこにあるのか早く答えろ。ちょっと遊びにパッとね、全部使っちゃった。3000万円なんて普通の遊びじゃないだろ。ふざけているのか。そんなに怒らないでよ、ちゃんと有効活用してるわよ。今まで貯めた金が勝手に持ち出されて怒らずにいられるか。リフレッシュに使ったの。嘘つけ、男遊びに使ったんだろ。そんなことしてないわ、友達と使ったの。相手の男の名前は修造だよな。どうして彼の名前を知ってるの。スマホを見たんだ。勝手に覗いたの。スマホの通知画面に名前が出てたのを見てすぐに察したよ、浮気相手だって。探偵に調べてもらって昨日報告を受けた。人のことこそこそ探るなんて最低よ。最低なのはそっちだろ。関係は清算するって言ったじゃないか。冷静に考えたら別にあんたじゃなくてもいいなって思ってね。金はそいつに使ったのか。彼とブランドを買ったり高級ホテルに泊まったり楽しかったわ。俺が出張続きで家を離れてる隙にそんなことをしていたのか。だってあなたあれからも態度を全然改めないし。そんな理由で俺が長年コツコツ貯めた海外移住の資金を全部使い切ったのか。どうせ年金もらえるし貯金なんて無駄でしょ。3000万使い切ったわ。買ったものはどこにある。特に洋服やバッグは家にないみたいだけど。あなたにバレると嫌だから彼の家に置かせてもらってるわ。計画的だな。私ってあなたより賢いからね。俺のことを愛してるって言ってたのも嘘で、裏ではこんな算段をしていたのか。最初はあなたについていった方が贅沢ができて幸せかとも思ったけど、もっといい方法を彼が教えてくれたの。その方法ってなんだよ。離婚しても工事の年金が私にも相続されるんだよね。それなら俺も聞いたことがあるけど。だったら彼と結婚してあんたの年金で暮らせば私たち二人は働かずに済むってことよ。その修造ってやつは働いてないのか。仕事は辞めたわよ。離婚すればあなたの年金がもらえるもの。なるほど。あともう一つ聞きたいんだけど、俺への気持ちはいつから失ってたんだ。最初からよ。結婚の時からってことか。あんたとはお金目当てで結婚したのよ。でも贅沢はそんなにできなくて当てが外れたわ。悪い冗談だろ。30年一緒に暮らしてきて俺のことを愛してなかったなんて。だから子作りはしなかったでしょ。子供ができない体っていうのも嘘だったのか。もちろん嘘よ。子供なんてできたら私の自由時間が奪われるし贅沢ができなくなるもの。俺はこんな奴とずっと暮らしていたのか。落ち込むのはいいからさっさと離婚してよ。離婚届はもらってあるからすぐに記入しましょう。ところで彼と再婚する算段みたいだけど、月5万でどう生活する気だ。え ?5 万って何の金額よ。お前がもらえる年金の金額だよ。何言ってんのよ、25万円くらいもらえるでしょ。どうこうどうしたらそんな計算になるんだ。あなたの年収を考えたら年金は毎月50万くらいよね。それを半分に分ければ25万円になるでしょ。さすがにその計算方法はバカすぎないか。あんたこそ一体なんで5万なのよ。だって俺がもらえる年金毎月20万くらいだよ。はあ、計算おかしいでしょ。年金機構からそのくらいの支給額だって通知が来てるから嘘じゃないよ。そんな金額じゃ老後の生活が成り立たないじゃない。国は何をやってるの。もしかして年金で悠々自適な生活ができると思ってるの。だって年金って老後を働かずに暮らすためにあるんでしょ。
年金は老後に備える制度で、必ず生活できるような金を保証するような制度ではないぞ。でも工事はかなり稼いでいたのに20万円なんて計算おかしいよ。年金事務所に問い合わせた方がいいんじゃない？年金に関する計算が間違えていないかは手続きをしたらわかるよ。てか20万の年金を分割しても5万しかもらえないってのもおかしいわよ。半分なら10万でしょ。ミカが言ってるのって年金分割のことだと思うけど、それ単純に半分するわけじゃないからな。何よ、ずいぶん詳しいのね。職場の先輩が離婚した時似たような話をされたのを覚えてたんだ。本当に正しいんでしょうね。俺が年金に加入していた期間とお前と結婚した期間で割合が決まるんだよ。もっとわかりやすく教えて。俺が40年年金を払っていたとして、お前と結婚した期間が30年、そうすると厚生年金の4分の3を2人で分け合うことになる。全然わかんない。お前の取り分は俺の厚生年金のうち8分の3ってことだ。え？そんなに少ないの？半分以下じゃない？だから5万円になるって言っただろ。それじゃあ離婚しない方がお得だってこと？そうだけど、離婚したいんだろ。お金が手に入らないなら離婚なんてしないわよ。それは無理だ。離婚しよう。浩二は私のこと好きなんでしょ？戻ってくるなら喜んで迎えてくれるわよね。俺の貯金を使い込んでおいて謝る姿勢もないのか？だってそれは浩二が30年間も私に我慢させるから悪いのよ。それはこの間お小遣いアップしたら手打ちにするって話だったよな。そうだけど2万円じゃ全然足りないんだもん。結局お前は俺の金で贅沢することしか考えてないんだろ。違うわ。何が違うか説明してみろよ。それはほらな、答えられない。でも離婚されるのは嫌。俺のこと好きじゃないのに一緒に暮らしたいんだ。さっきのは間違いなの。気が動転してて。本当は浩二のこと大好きよ。3000万も貢いだ彼氏よりか？そうよ、彼よりあなたの方が大好き。それなら使い込んだ3000万円は返してくれるんだろうな。え？それは仲直りしたら水に流してくれるんじゃ？そんなわけないだろ。謝ろうって気持ちがあるなら耳を揃えて金を返せ。私働いてないし、そんなの無理ってわかるでしょ。お前の誠意はその程度ってことだな。心の底から反省してるのにそんなこと言うんだ。愛想が尽きたんだから何とでも言ってやる。それなら私修造さんのところに行っちゃうよ。それでもいいの？大歓迎だな。修造さんはまだ若いし、3000万円なんてすぐ返せるんだからね。その彼は仕事辞めたんだろ？あんたと違って若いから再就職も簡単よ。でその彼氏とは本当に結婚できるのか？は？修造君には昨日の夜会いに行って話をしたんだ。そしたら彼、お前とは遊びですって言ってたぞ。そんなわけないわ。私たち何度も愛し合った仲なのよ。 LINE でも電話でもいいから連絡して聞いてみろ。言われなくてもそうするわよ。もう10分経つけどまだか？なんで？着信拒否されて連絡がつかない。あんたが何かしたんでしょう。俺は何もしてないよ。着信拒否されてるならそれは彼の意思だろうね。そんな、彼も君のお金目当てだったってことだ。愛してるって言ったのに。嘘つき、嘘つき。因果応報だな。彼と別れたとしても使い込んだ金はちゃんと返してくれよ。ちょっと待って。お前の浮気のせいで離婚するんだから慰謝料も請求するよ。そんなこと言われても返す当てがないんだよ。今からでも働いて金を稼ぐ大変さを知るといいぞ。お願いしますから離婚はやめてもらえませんか？もうお前のこと金の亡者にしか見えないし、妖怪と生活とか無理だ。これからはあなたのために尽くすから。俺が仕事から帰るまでに離婚届に記入しておけよ。何でもするから許してください。後日談。俺はミカと離婚し、晴れて自由の身になりました。ミカには使い込んだ3000万円の返済と浮気の慰謝料300万を請求しています。ミカの彼氏にも同じく慰謝料300万円を請求しました。元嫁はそれから複数の仕事を掛け持ちして
時間にも金にも余裕のない生活を送っているようです。俺は現在海外移住を始めるために住む場所の確保や家の片付けで大忙しです。あちらでは落ち着いた生活ができたらいいなと思っています。死期直前に死んだなんて嘘ついてごめんね。本当は私生きてたの。改めて結婚しようよ。え？久しぶりだね。婚約者のことも忘れちゃったの？君は5年前に交通事故で亡くなったはずじゃ。実は私とある病気で余命宣告を受けてたの。え、そうだったのか。だけどあなたにさよならを伝える勇気がどうしても出なかった。それで私の両親からあなたに嘘を伝えてもらったの。君の母親から交通事故でレナが亡くなったと連絡があった時は愕然としたよ。あれは嘘だったのか。あなたを突き放すためだったの。葬儀にも来ないでって言われたでしょ。事故で損傷が激しくて見せたくないって言われたよ。生きていたから葬儀自体なかったのか。病気で弱っていく姿をあなたに見られたくなかった。だけど私はもう大丈夫。治ったってことか。そうなの。だから安心して、今度こそ一生一緒にいてね。悪いがそれはできない。どうして？実は今付き合ってる人がいるんだ。結婚も真剣に考えてる。だから何なの？え？あなたと連絡を取るためにいろんな業者に頼んで身辺調査をさせてもらったの。そのくらいの情報とっくに確認済みよ。そこまでしてたのか。だったら君と一緒になるのが無理なのはわかるだろう。別れさせればいいだけでしょ。え？私の愛の大きさが恐竜なら今の彼女はアリみたいなもんよ。絶対に私といた方が幸せになれる。何を根拠に言ってるんだ。あなたの今の彼女の名前はミキ。隣町にあるスカットハイツの107号室に住んでるよね。そんなことまで調べたのか。あなたのことなら何でも知ってるわ。5年分の愛の賜物よ。怖いからやめてくれ。もっといろいろ知ってるよ。私と別れた後あなたは起業した。そこまで調べたのか。つまり今の彼女はあなたの金目当て、最低最悪の人間よ。決めつけないでくれ。起業してうまくいかない間もずっと支えてくれた人だ。あなたのビジネスが成功すると予想して我慢してたのよ。計算高い女ね。いい加減にしてくれ。この5年間あなたを忘れたことは1秒たりともなかった。明日にでも結婚式の予約に行きましょう。そんなことできるわけないだろ。わがままを言うのはやめてよ。それ以上ダダをこねると大変なことになるよ。どういう意味だ。楽しみにしておいて。あなたは絶対に私と結婚する。これは運命なの。俺は新一、 IT 企業を営む31歳です。先日交際相手であるミキにプロポーズを申し込み了承してもらったばかり。まさかこのタイミングで5年前に亡くなったと聞いていた婚約者レナから連絡が来るなんて。生きていたのは喜ばしいことですが、俺には未来を誓った相手がいます。しかもレナからの LINE にはどこか物騒な雰囲気が溢れていました。そして俺との復縁を断られた彼女は信じられない行動を取り始めたのです。2日後。郵便受けの中見てくれた？婚姻届を入れておいたから記入したら教えてね。婚姻届でパンパンになってる。何百枚もらったんだよ。あなたが記入するときに間違えてもいいようにたくさん予備を入れておいたの。迷惑だからやめてくれ。一度は捨てたあなたをもう一度拾ってあげるって言ってるのに。は？捨てたってなんだよ。あなたの給料が低すぎたから嘘をついたの。当時の月収たったの40万。ありえないでしょ。あの時の年齢を考えれば周りの同世代よりは稼いでたと思うけど。両親に言われたの。私ほどのいい女は結婚相手に妥協したらダメだって。病気になったから離れたんじゃなかったのか。だったら普通に別れを告げればよかっただろ。交通事故で亡くなったって聞いた時どれだけショックだったか。私みたいないい女に振られたら逆上しちゃうでしょ。だから関係をリセットするために天国に旅立ったふりをしたの。余命宣告されたとかそれも嘘なのか。
そういえば波風立たずに話が進むと思ったからさ。彼女と別れようとしなかったのは予想外だったけどさ。収入が少ないという理由で俺と別れたけど、起業が成功して金持ちになったから復縁を迫ってきたわけか。この前の LINE で素直に私に従えばよかったのに。あなたの今の彼女なんて見た目も地味だし、どこがいいの？君にはわからない魅力がたくさんある子だよ。あなたの今の年収3000万だよね。どう考えても私の方がふさわしいわ。その自信はどこから来るんだ？あなたと別れて5年間美容にハマって綺麗になったの。私の顔を見れば今の彼女なんて3秒でゴミ箱行くよ。そんなことは絶対ないから諦めてくれ。そこまで言うなら今から自撮りを100枚送ってあげようか。可愛すぎて鼻血出しても知らないわよ。いらない。これ以上俺に関わるな。逆境があるほど燃えるのがいい女の条件よ。あなたを振り向かせるためなら何だってするわ。人の話を聞けよ。そういえばあなたの彼女のミクさん、アパートの郵便受けに今すぐ新一と別れろって手紙を50枚ほど入れておいたから。彼女にまで迷惑行為してるのか？手紙を送っちゃダメなの？そんなこと言ってたら郵便局はどうなるの？そういう話じゃない。二度と彼女に近づくな。私と結婚してくれるんならいいよ。それは無理だって何度も何度も言ってる。彼女に近づくのもダメ、私と結婚するのもダメ。わがままばっかりだね。俺がおかしいみたいに言わないでくれ。あなたが私と結婚するまで絶対に逃がさない。これ以上私を拒絶するなら、本当に恐ろしい目に遭うよ。どういう意味だ？3日だけ猶予をあげる。それまでに彼女と別れて婚姻届に記入すること。勝手に話を進めるな。エステに行く予定があるので、さようなら。よろしく。3日後。約束の3日目だけど、ミキとは別れた？別れるわけないだろ。往生際が悪いな。私が郵便受けに入れた婚姻届まだ持ってる？さっさとそれに記入して市役所に行ってきなよ。何が婚姻届だ？そもそもお前結婚してるよな。え？一体何のこと？ごまかしても無駄だ。旦那の名前は小野田俊太。2年前に倒産した上場企業スカットカンパニーの元社員。どうしてそれを？お前は更新所や探偵やらを使って俺の身辺を調査したんだろ。俺は同じようにお前の調査を依頼しただけだ。まさか私の方を調査してくるなんて。どうやら俺の前からいなくなった直後に結婚したようだな。だったら何なの？あなたの2倍は手取りがあったのよ。魅力的な男を逃す手はないでしょ。だけど2年前旦那の会社が倒産、貧乏になった途端に当時より金持ちになった俺にすり寄ってきたわけか。私が悪いみたいに言わないで。あなたの収入が低ければこんなことにはならなかった。人のせいにする天才だな。私に言い寄る男がダメなやつばっかりなのよ。お前さ、まだ結婚してるのに婚姻届を押し付けてくるなよ。郵便受けを婚姻届でパンパンにすれば気持ちが伝わると思ったの。せめて別れてからにしろよ。そんなのは後でどうにでもなるでしょ。私の旦那会社が倒産してから生活が荒れに荒れちゃってさ、ギャンブルとかキャバクラで借金して大変なの。そうか、苦労してるんだな。そうなの。だからあんな落ちこぼれとはおさらばしてあなたと一緒になりたいの。お前も借金してるだろ。自分のことを棚にあげるな。え？いや、何のことかしら。お前今の旦那と別居中だから知らないだろうけど、実は昨日お前の旦那と会ってきたんだよ。え？お前もホストクラブで散財して FX で負けて相当借金してるそうだな。それが原因で大喧嘩して別居してるんだろ。あいつそんなことまでペラペラ喋ったの？俺に借金を肩代わりさせる計画だったんだろ。ええ、そうよ。あなたの年収なら借金600万円くらい余裕でしょ。具体的な金額は聞いてなかったが、そんなに借りてたのか？働いてもないのによくそんなに借金できたな。ちょっと危ない業者からも借りちゃってるの。お願いだから助けて。ここまで来て急に弱腰じゃないか。どうしたんだ？だって借金のことがバレちゃったから。強引な態度には出れなくなったってことか。単純な女だな。
私今の旦那と結婚してから美容整形をしまくったの。5年前とは別人のように美しくなったんだから。は？だから何なんだ？実物の私を見れば絶対に結婚したいと思うはず。今すぐ会いましょう。お前がどれほど綺麗になっても関係ない。見た目よりも先に中身をどうにかしろよ。なんですって？男なんて女の外見しか見てないでしょ。綺麗事言わないで。本心で言ってるだけだ。お前が世界一の美女だろうと1ミリもなびかないよ。ひどい。一度は結婚を考えた女でしょ。そうだな。だからこそお前の変わりようにショックだよ。変わったのはあなたよ。私が借金があるからって見放すの？お金で人を選ぶなんて最低よ。お前にだけは言われたくない。ちなみに借金だけを気にしてる場合じゃないぞ。え？お前俺の彼女のアパートのドアに落書きしただろ。え？知らないし。防犯カメラにバッチリ映像が残ってるんだよ。カメラ？嘘つかないで。あのアパートにはそんなものはなかった。勘違いしてるようだな。俺が個人的に彼女に買ってあげたんだよ。え？玄関の覗き穴に設置するタイプのカメラをプレゼントしたんだ。お前が何をしでかすかわからないからな。そんなことしてたなんて。まあカメラがなくてもお前の犯行だとは想像ついたけど。証拠がなければ知らないふりするつもりだったのに。残念だったな。わかったわよ。今からあなたの彼女のアパートまで落書きを消しに行ってあげる。それでいいでしょ。お前がこれから行くのは警察だよ。え？彼女はさっき被害届を提出した。お前は捕まるんだ。はあ？落書き程度で警察？ペンキでちょびっと別れないなら地獄に落ちろって書いただけじゃないの。立派な犯罪だよ。落書きくらい小さな子供だってするでしょ。ほらクレヨンとかで壁に線引いちゃったりとかさ。そんなのでいちいち被害届を出すの？子供が許されるならお前も許されるべきだと。そう、人類みんな平等よ。その言い分は警察に対して好きなだけ説明してくれ。え？被害届取り下げてくれないの？え？今ので許してもらえると思ってたの？そんなひどい。やっぱり私に近づく男は最低なやつばっかり。自分の非を絶対に認めないタイプだな。私は何にも悪くない。まあ私のこの美しさは罪だと思うけど。もうこれ以上お前に付き合ってられない。ブロックする。待って、やばい業者に借金してまであなたの身辺調査を依頼したのよ。それだけ愛が深かったの。私の気持ちを分かってよ。こちらの事情も無視して一方的に理解を求めるな。今は実家にいるんだよな。警察の到着を待ってろ。どうしてこうなるの？私はただ玉の輿に乗りたかっただけなのに。その後、レナはこうして警察に捕まりました。あれだけのことをしておきながら捕まるのは予想外だったらしく、取り調べ中はずっと号泣してたそう。警察から解放された後も借金と離婚問題で大忙し。毎日旦那と大喧嘩しながらボロアパートで借金の取り立てに怯える毎日を送ってるんだとか。両親からも見限られたようで悲惨な未来しか待っていない予感。俺のその後、現在の彼女と無事に結婚。一時はどうなるかと思いましたが、現在は幸せに暮らしています。お姉ちゃん結婚するの？お父さんから聞いた？相手はお父さんの会社の社員なんでしょ？それも運命的な出会いって聞いたよ。酔っ払いに絡まれて困ってた時彼が助けてくれて、それから交際がスタートしたの。社長娘と社員の恋、まるでドラマみたい。憧れちゃうな。私たち最初はお互いがお父さんの会社と関係があるって知らなかったのもドラマっぽいよね。しかも彼氏は経営難だったお父さんの会社を救ってくれた超敏腕営業マンなんでしょ？お父さんも彼なら安心して私を任せられるって言ってたわ。自分の会社の社員と娘が結婚してくれるなんてお父さんも大喜びだね。孫の顔が早く見たいって叫んでたしね。気が早いんだから。早く私にもその素敵な彼を紹介してよね。今週末実家に彼を連れて行く予定だから、その時に紹介するわ。やった。でもちょっとだけ先を越されて悔しいな。どうして？
だって私にもいるのに、高学歴で仕事のできるイケメン彼氏が。そういえば彼がいるって言ってたよね。今度会わせてあげるよ。経大出身で大企業の営業マンなの。細マッチョの超イケメン。そうなんだ。私の婚約者も同じ大学出身でスポーツは好きだから体格はいい人だよ。やだ、お姉ちゃんと私男の趣味似すぎ。姉妹って怖いね。私も早く両親に彼を紹介しなきゃ。私も楽しみにしてるよ。ごめんね、こんな話しちゃって。でも私、お姉ちゃんの結婚は心から嬉しいんだから。わかってる、ありがとね、あやめ。私の大好きなお姉ちゃん、結婚本当におめでとう。私の名前はスミレ、26歳です。最近プロポーズされ、結婚が決まった私は幸せの絶頂にいました。夫となる男性翔太は、父の経営するレアメタルを扱う商社の優秀な社員で、父も次期社長が決まったと私たちの結婚をとても喜んでくれました。実家へ挨拶に行き、母と妹にも彼を紹介を済ませ、婚姻届も出した私は、これからの結婚生活に心躍らせていました。しかし私は気がついていなかったのです。この時すでに私たち姉妹の運命の歯車が狂い始めていたことを。2ヶ月後、妹が亡くなったの。そんな、この間結婚の挨拶で会ったばかりなのに。どうしてこんなことに。辛い、こんなの耐えられない。落ち着いて、何があったの。車に跳ねられたの。赤信号だったのに、ぼんやりしながらフラッと道路に出たって。そんな。頭を強く打って、手の施しようがなかったってお医者様が。私もう頭が真っ白で、どうしたらいいか。あやめちゃん、何か悩みでもあったのかな。わからない。スマホとかに何か手がかりはなかったの。事故でスマホも壊れちゃってたの。マジか。あんなに明るくて元気だったのに、どうして。過ぎたことは仕方ないよ。そうかもしれないけど。悲しいのはわかるけど、前を向いて進もう。まだそんな気持ちになれない。心の整理もできないだろうし、結婚式の打ち合わせは延期にしておくよ。ありがとう。仕事が忙しくなりそうだったから、そっちの方が俺も助かるよ。え？あ、ごめん、今のは失言だ。俺も仕事が忙しくてちょっと頭が回ってなかった。本当にごめん。新しい仕事、そんなに忙しいの？レアメタルのロシアからの新規輸入ルートの開拓プロジェクト、次期社長の俺にどうしても任せたいんだって。それは大変だね。仕方ないさ、なんて言っても次期社長だからね。パパもあなたがいて心強いと思う。しばらくはパパも会社にあまり顔を出せないと思うけど、よろしくね。ああ、妹さんのことは残念だけど、辛いことは早く忘れるのがいいと思うよ。あやめを忘れることなんてできるわけないよ。葬儀には俺も出るから、日程が分かったら連絡頼むよ。分かった。葬儀当日、私の妹の葬儀なのに、なんで笑ってたの。は？焼香の時、隣にいたあなたを横目で見たの。なんでニタニタ笑ってたのよ。見られちゃってた。何考えてるの。火葬の時から姿が見えないし、早く戻ってきてよ。葬式には出たんだから文句言うなよ。それに俺、今腹が痛くてトイレにこもってるんだ。なんでそんな態度なの。だって俺にとっては他人だし。そんなわけないでしょ。結婚相手の妹なんて他人も同然だよ。あなたの子供を妊娠してたのに。は？どういうことだよ。あやめが運ばれた病院でお医者様に言われてたの。妊娠初期の赤ちゃんがお腹にいたって。それが俺の子供だって言いたいのか。バカ言うなよ。あやめと付き合っていたんでしょ。くだらねえこと言うな。証拠はあるのかよ。お葬式に来てくれたあやめのお友達のかなちゃんが、あやめとあなたのツーショット写真を見せてくれたの。
それが証拠だって笑わせんな。未来の旦那様だってあやめかなちゃんに言ってたんだって。他人の空似だ。境内出身でスポーツ万能、大手企業の営業マン。今考えてみればあやめの言ってた特徴とあなたは合致する。つうかさ、俺があやめと付き合ってたら何だっていうの。え、俺を訴えてみる。でも罪になるかな。それはそんなことしても無駄だってわかるよな。でもあやめがあなたに苦しめられて亡くなったことは事実よ。なら証拠を見せてみろよ。かなちゃんから見せてもらった写真以外証拠はない。だよな。あやめのスマホは壊れて俺との LINE の履歴もなくなってるし。私の妹を返して。絶対に許さないんだから。ならお腹の子の DNA 鑑定でもしてみるか。はあ、でももう二人とも灰になったから無理か。最低。俺はあいつに何もしてないぜ。お前の実家に挨拶に行った後泣き疲れたけど、姉の幸せをぶち壊したいのかって言ったらすぐ黙ったよ。どうしてあやめを捨てたの。お前んちの会社を俺のものにできるならどっちでもよかったの。両方引っかかってきたから姉ちゃんの方が都合がいいかなと思って捨てただけ。そんな理由であやめはこの世を去ったの。ぼーっとして勝手に車に轢かれたのはあいつだろ。俺は悪くない。いいえ、あなたのせいよ。パパだってきっとあなたがこんなことしたって知ったら黙ってないわ。信じねえだろこんな話。それに俺をクビにしたらこの会社は潰れるぞ。それでも私は絶対にあなたを許さない。離婚して。命を投げ打って姉に俺を譲った可愛い妹の気持ちを汲んでやれよ。無理。離婚は双方の合意がなければ成立しないんだよ。俺は意地でも離婚なんてしないからな。私は全てを父に話しましたが、父は静かに目を閉じ大きくため息をつくと、彼がそんなことするはずない、証拠もないのにバカなことを言うんじゃないとつぶやいただけでした。その後私は彼と離婚することもできず、地獄のような毎日を過ごしました。1ヶ月後。お父さん助けてください。海賊に襲われた。え、うちの船に積んでるレアメタルを狙って乗り込まれたんです。それは大変だ。この船を渡さないと俺の命はないって言ってて。しょうがないね。大切な君の命には代えられない。すみませんお父さん。その船は海賊に渡して君は早く逃げてくれ。なんて言うとでも思ったか。え、本当は海賊になんて襲われてないんだろ。マジなんですって。信じてください。僕の目には君が高級ホテルのプールサイドで優雅に若い女をはべらせながらシャンパンを開けてる姿しか見えないが。は、なんで俺がホテルにいるって知ってるんだよ。君につけた偵察役の社員からビデオ通話をつなげてもらってる。実はここの海賊若い女の姿をしておりまして。苦しすぎる言い訳だな。うちのレアメタルは君が別ルートに流して大金を得る算段なんだろ。バレてたのかよ。でももう手遅れだな。レアメタルの引き渡しは完了して、あとはスイスの銀行に入金を待つだけだよ。君の当初の計画はうちの会社を手にすることだったんだろ。まあな。でもお前ら親子に余計な詮索されるくらいなら早めに切り捨てた方が得策だと思ったんだよ。そうか、なら僕も君のことを切り捨てさせてもらう。強がんなよ。大量のレアメタルを失って大赤字で本当は内心焦りまくりなんだろ。そのレアメタル、うちの所有する船がもう取り返したが。そんなはずない。本当だ。君が買取業者に渡した後すぐに君につけていた社員が回収したんだよ。じゃあ俺に金は入らないのか。残念だね。どうするんだよ。ここのホテルの支払いとんでもないことになってるんだぞ。そちらの警察に捕まってくれて僕は構わないよ。ふざけんな。
誰のおかげでお前の会社が立て直せたと思ってるんだよ。今の君は僕の会社と娘たちを不幸にした疫病神に過ぎない。俺のこと切り捨てるつもりかよ。それは君が私の可愛い娘にやったことだろう。違う、俺はそんなことやってない。私の大切な娘二人を不幸にした君を私はどうしても許せないんだよ。スミラがあんたはアヤメと俺の関係を信じてなかったって言ってたのに、どうしてだよ。君を泳がせて決定的な悪の証拠をつかむために信じてないふりをしたんだ。俺そっちに帰る金がないんだよ。このままじゃ路頭に迷っちまう。それは君の自業自得だ。泣きついてるか弱い婿を助けないなんて人の命を何だと思ってるんだよ。じゃあ君は娘とお腹の命を何だと思っていたんだ。それはアヤメはスミレの幸せを願い、そして絶望してこの世を去った。君に彼女の気持ちがわかるかい。知るか。あの女が勝手に妊娠したのが悪いんだ。つくづく君はクズだな。まあそのおかげでみじんも情が湧かなくなったよ。待てよ、それって俺を助けないって意味か。最初から助けるなんて言ってないだろ。ごめんなさい、罪は償います。だから俺を見捨てないでください。あやめも君にそうやって見捨てないでくれと泣きついたんだろ。くそ、もういい。スミレ、金を送ってくれ。マジでやばいんだよ。誰かと思えばヌスット翔太さんじゃありませんか。父親から聞いたのかよ。ええ、すべてね。お前は俺の妻だろ。妻なら夫を助けろよ。いやよ、誰が結婚詐欺師を助けるもんですか。は？あなたのことを探偵に調べてもらっていたの。そしたらびっくり。あなたは結婚詐欺の常習犯なんでしょ。違う。警察にも確認したから間違いないわ。札に行ったのかよ。何人もの女性から被害届が出てるらしいじゃない。俺はあいつらに夢を見させてやっただけだ。あやめみたいにな。あんたが彼女たちに見せていたのはただの悪夢よ。今悪夢を見ているのは俺だ。なら助けてあげるから帰国してみなさいよ。そんなことしたら日本で捕まるんだろ。ええ、私は捕まるのが日本でもロシアでもどっちでも構わないけど。両方バッドエンドじゃねえか。早く決めないとラインブロックするわよ。3、2、1、0。はい、時間切れ。待ってくれスミレ。あやめが味わった苦しみをロシアで味わうがいいわ。本当にすみませんでした。運よく日本に戻れても地獄が待ってるから覚悟しなさい。俺の人生終わった。後日談。そのやり取りを最後に私は翔太をブロックしました。翔太はホテルで盛大に無銭飲食をかまして逮捕されたと日本でもニュースになっていました。その後のことは知りません。結婚詐欺容疑で逮捕されていないので日本には帰国していないようですね。私はというと、結婚相手が3年以上行方不明となったことで離婚が成立しました。そして新しい相手を見つけて結婚、子供もでき幸せな毎日を送っています。そうそう、これはあやめの命日に子供を連れてお墓参りに行った時の話です。ママの妹と赤ちゃんが眠ってるんだよと娘に言うと、あそこにいるお姉さんと赤ちゃんと娘が指さした方向を見れば、そこには二輪のあやめの花が。そっか、あやめそこにいるのね。私の頬を流れる涙を春の風が優しくさらっていきました。